こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんはじめまして、はるかです。今日からこのポッドキャストチャンネル始めていきます。このチャンネルでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしていきます。話すスピードもネイティブスピードに近いスピードでお話をしていきたいなと思ってます。もし少し早いなと感じた方は、ぜひ再生スピードを落として聞いてみてください。他にも日本語での字幕やいろんな言語での字幕を用意しているので、皆さんのレベルに合わせて聞いてみてください。このチャンネル聞いてくださってる方は多分日本語を勉強していたり、日本の文化とか生活に興味がある方たくさんいるんじゃないかなと思います。このポッドキャストを通して皆さんに日本語を教えたり、ネットには載っていないような日本人のリアルな生活だったり、日本の文化についてお話ししていこうと思います。今日は私のチャンネル記念すべき1本目のエピソードということで、私について自己紹介をしていきたいと思います。はじめまして、はるかです。私は日本の島根県の出身です。島根県って聞いたことある方いますか？もしかしたらほとんどの方初めて聞くんじゃないでしょうか。っていうのも、島根県って日本の中でもすごく田舎です。田舎っていうのは大阪とか東京とかみたいに人がたくさん住んでいて大きな町ではなくて、そこから離れた人があまりたくさん住んでいない自然がたくさんある地域のことを言います。私の地元の島根県もすごく田舎で、実は日本人でも島根県行ったことないよっていう人たくさんいるんですね。島根県って本当に海も綺麗だし、山も綺麗だし、ご飯も美味しいし、私本当に地元大好きなので、また皆さんに私の地元についてシェアもしていきたいなと思ってます。今年の5月も島根県に行く予定があるので、その時は Vlog を撮影して皆さんにシェアしたいなと思ってるので、楽しみに待っていてください。そして大学を卒業するまではずっと島根県で過ごしていました。卒業してからはまず大阪で就職をしました。大阪は多分皆さん聞いたことあるんじゃないでしょうか。大阪の難波、道頓堀とかの近くに住んでいました。本当に人気な観光地で、もう日本人も海外の方もたくさん遊びに来るような場所だったので、たくさん刺激を感じながら過ごすことができて、本当に楽しく暮らしてました。皆さん大阪とか行ったことありますか？行ってみたいなーっていう方もいますか？どうかな？ぜひ皆さんが行ったことある場所だったり、行ってみたいなって思ってる方、気になることなどコメントで教えてください。そして2年前の6月に福岡県に引っ越してきました。今は福岡県の博多というところに住んでいます。博多も聞いたことある方たくさんいるんじゃないでしょうか。博多は九州というエリアの中の一番大きな町になります。博多って本当に有名なものがたくさんあって、例えばラーメンとか、あとはもつ鍋とか、本当に美味しいご飯がたくさんあります。今までその島根県と大阪と福岡で暮らしてきたんですが、福岡来て食べ物が全部美味しくて本当びっくりしました。今も博多に住んでいるので、美味しかったご飯屋さんだったりおすすめの食べ物とか、これからポッドキャストで紹介していきたいなと思っているので、はい、それもぜひ楽しみに待っていてください。そして今韓国人の彼と一緒に住んでいます。彼なんですけど、去年の夏に JLPT の N1 を取得して、今は日本のホテルでお仕事をしています。彼も N1 を取るためにほんとすっごく一生懸命勉強していて、やっぱりその実際に N1 を取得した彼が日本語で混乱しているところだったり、この日本語ってどういうことって困っていた部分などたくさん見てきたので、そういったところも皆さんに分かりやすくこのポッドキャストを通して解説などもできたらと思ってます。ちなみに私は今日本語のオンラインコーチを目指して準備をしています。去年の12月末まではリゾートバイトっていう日本で住み込みで働くことができるお仕事を紹介する会社に勤めていました。その会社では主にワーキングホリデーのビザを持った外国人の担当をしていました。内容としては外国人の方のお仕事探しを手伝ったり、実際に日本に来てからの仕事中だったり生活のサポートなどもしていました。そんな中でみんな本当に日本語上手なんですけど、いざ日本に来てみるとネイティブが話す日本語と今まで勉強してきた日本語が全然違って、思ったより会話ができなくて大変ですっていう声をたくさん聞きました。
他にも勉強していると今自分がどこがわからないのかわからないみたいなところでもう何から勉強していいかわかりませんっていう方もたくさんいたんですね。なので私はこのチャンネルを通して皆さんがネイティブのリアルな日本語に触れるきっかけを作ったり、リアルな日本の生活だったり文化をお届けできるように一生懸命頑張っていきたいなと思ってます。なのでぜひ日本語を勉強している方だったり、日本の文化、生活に興味がある方ももちろんなんですけど、日本でワーキングホリデーをしたいなとか、いつか日本で就職してみたいなという方にもこのチャンネル見ていただきたいなと思います。日本に来てからのギャップがなくなるのもなんですけど、身近に日本のことや日本語のことを質問できるお友達みたいな存在になりたいなと思ってます。なのでぜひ皆さん、コメントとかで聞きたいこととか、今勉強で困ってること、なんでもいいです。ぜひコメントしてください。リプライしたりももちろん私がしているんですけど、他にもこのポッドキャストでお返事をしたりもできるので、はい、ぜひコメント待ってます。もう少しだけ私のことをお話しすると、趣味は料理です。和食もなんですけど、結構いろんなご飯作ります。スペイン料理とか、あとはインドカレーとかも作ったり、彼が韓国人なので韓国料理も最近教わって作れるようになりました。他にも洋食とか中華とかも大好きで、趣味料理って言ったんですけど、食べることも大好きです。なので結構外食、外のレストランとかに食べに行ったりもします。私が最近作った料理だとこんな感じです。おにぎり定食を作ってみたり、あとはフォカッチャっていうパンを焼いてみたり、シチューとかも好きなのでビーフシチューとかいろいろ作ってみました。あとは最近食べた美味しかった料理だとこんな感じです。私も彼も食べるのが大好きなので、美味しかったご飯とかも写真とか動画で皆さんにポッドキャストを通してシェアできたらと思うので、はい、楽しみに待っていてください。皆さんちなみに日本食で食べてみたいご飯とか、日本で食べて美味しかったご飯とかってありますか？私が一番好きな日本食で言うと、私はすき焼きが大好きです。すき焼きって結構高いので、毎日毎日食べれるようなものではないんですけど、こう自分の誕生日とか、大学受かった日とか、そういったお祝いの日によく食べるんですね。生卵にこの甘辛いお肉をつけて食べるのがもう本当に大好きです。皆さんはどうですか？すき焼きとか食べたことあるかな？皆さんの好きなものだったり趣味だったりもぜひ聞かせてください。他にもアニメを見ることが大好きだったり、皆さんポケモンとかって知ってますか？ポケモンのゲーム、今だとスイッチ2の ZA とか頑張ってやってるんですけど、ポケモンも大好きです。彼もアニメとかポケモン大好きで、よく2人で今だと呪術廻戦とか、あとは早々のフリーレンとか見てたり、ZA 一緒に頑張ったりしてるんですけど、なんかこう皆さん日本語に興味を持ったきっかけとかも聞いてみたいです。もしかしたらアニメっていう方も結構多いんじゃないでしょうか。皆さんと好きなアニメについてお話ししたりできたら楽しいなと思います。みんな推しポケモンとかいますか？このチャンネルを通して皆さんとお友達みたいな存在になれるように、これから楽しくポッドキャストを上げていこうと思ってます。ということで今日のポッドキャストは以上になります。ぜひ皆さん散歩中だったり通勤中とか寝る前だったり何かをしながらこのポッドキャストを楽しんでいただけたらと思います。それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。このポッドキャストでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。はい、ということで今日のテーマなんですけど、もうちょっとで日本春が来ます。春が来たらやりたいことだったり、日本人って春どう過ごすのみたいなところを皆さんにシェアしていければと思います。話すスピードが少し速いと感じる方は、再生速度を落として聞いてみてください。他にもいろんな言語の字幕を入れているので、ぜひそちらから選んで聞いてみてください。それでは早速なんですけど、もう少しで4月、日本は春になります。私が春にやりたいことなんですけど、春といえば何といっても桜？お花見ですよね。日本って4月になると桜が咲いてきます。暖かくなるにつれて南から北に桜が咲いていくので、沖縄とかだともう3月くらいから桜が咲いているみたいです。私が今住んでいる福岡県博多だと、だいたい3月の下旬から4月くらいに桜が咲くそうです。桜といえばお花見ですよね。皆さんお花見って聞いたことありますか？
お花見って桜の木の下で友達とか会社のメンバーとかいろんな人と集まってご飯を食べたりお酒を飲んだりするパーティーのことを言います。このお花見って実は江戸時代くらいからずっと続いています。本当に満開の桜ってすっごい綺麗で、いつ見ても感動するんですけど、皆さんは日本の桜見たことありますか？桜って咲いている時期がすっごく短いですよね。短い年だと1週間くらいで散ってしまうこともあります。この散るっていうのは風とかで桜の花びらが落ちてしまうことを言います。桜のすごいところって満開の時も綺麗なんですけど、散っていく姿も綺麗だったり、散った花びらが川にたくさん流れて川が一面ピンク色になる花いかだって呼ばれる景色なんですけど、そういった景色も全部綺麗なんですね。なので、満開を楽しむシーズンは短いですが、散っていく桜を見たり、散った後の桜の花びらを眺めるのも、またすごく綺麗な景色が楽しめるので、もし4月、日本に来る予定がある方は、ぜひぜひそういったのも調べてみてください。他にも、もし3月から4月にかけて日本に来る予定がある方、よかったらネットで桜前線って調べてみてください。これは南から北に暖かくなるにつれて桜が咲くんですけど、その桜が今どこで咲き始めたとか、どこの地域が見どころなのかなどを知ることができるものです。ぜひ桜前線調べてみてください。他にも日本は4月からいろんなものがスタートする文化です。なので4月は会社に新入社員が入ってきたり、小学校、中学校、高校、大学とかは入学式があります。なので、日本人って結構4月になると、今年1年でやりたいこと、目標を立てたりとか、この新しいスタートをするみたいなイメージがすごく強いんですね。なので、私も今4月からの目標がいくつかあります。まず一つ目はダイエットです。去年私すっごく食べ過ぎちゃって、ちょっと結構太っちゃったんですね。なので今年は1年間ダイエットを頑張ろうかなと思ってます。もう一つなんですけど、このポッドキャストを頑張りたいです。皆さんとこうやって交流することができるのもすごく嬉しいですし、もっとたくさんの方に日本って面白い、日本語を学ぶって楽しいって思ってもらいたくて、これからたくさんの動画をシェアしていければと思っています。ぜひ楽しみに待っていてください。そして3つ目が旅行に行きたいと思ってます。私去年あんまり旅行に行けなくて、なんかこうずっと福岡にいたので、ちょっと寂しいなというか、もっといろんなことしたかったなっていう後悔が残ってます。なので今年は最低でも5回は旅行に行きたい。そしてその旅行先の Vlog とかを皆さんにシェアして、皆さんに、あ、日本にはこんな場所もあるんだとか、ここ次の旅行で行ってみたいって思ってもらえるような日本を知るきっかけになったらいいなと思ってます。そして最後4つ目の目標なんですけど、今年中に日本語のオンラインコーチとしてデビューをしたいと思っています。皆さんそれぞれに合わせたオリジナルのマンツーマンレッスンを計画しています。ぜひ日本語を学びたいなと思っている方、待っていてください。こんな感じで日本人って4月からの1年をどう過ごすかだったり何を達成したいかっていう風な目標を立てたりします。これを1年の抱負って言います。抱負っていうのがその目標とか思いみたいなところですね。この言葉って結構誕生日とか1月1日の新年とか4月1日の新しいスタートの第一歩みたいな時によく聞きます。今年の抱負は何ですかとか、1年間の抱負を教えてくださいっていう風に使われます。ぜひ皆さん抱負覚えておいてください。皆さんは今年1年間の抱負ありますか？達成したい目標だったり、こんなことに挑戦してみたいっていうものあればぜひコメントで教えてください。ぜひみんなで励まし合って頑張っていきましょう。そしてもう一つ、春と言ったら大事なことがあります。日本では4月の下旬から5月の上旬にかけてゴールデンウィークっていうホリデーのシーズンがあります。年によってゴールデンウィークの長さ変わってくるんですけど、日本では一番長い連休のシーズンがこのゴールデンウィークになります。私は今年のゴールデンウィーク少し忙しい予定なので、福岡から出るのは難しいかなって思うんですけど、福岡の中でいろんなところに行ってみようかなと思ってます。
このゴールデンウィークって本当に毎年たくさんの人が移動する時期になります。例えば地元に帰省をする、帰省っていうのが帰ることなんですけど、地元に帰ったり、他にも家族で旅行に行ったり、そういう風にみんなこういろんな場所に行って過ごします。なのでこのシーズン、新幹線とか飛行機が高くなったり、電車とかバスとか高速道路とかがすごくたくさんの人で混んだりすることがあります。他にもホテルとか旅館が満室になっちゃったり、価格がすごくぐっと上がってしまったりします。そうやってたくさんの人が観光したり移動したりする時期のことを繁忙期っていう風に言うんですけど、この繁忙期は交通手段も人がたくさん移動するので予約が難しくなっちゃったり、観光地の宿泊施設とか、あとは飲食店、お店とかの予約も難しくなったりします。皆さんの中でもし4月の下旬から5月の上旬にかけて日本に旅行に行く予定がある方とかっていますか？早めにホテルとかを予約しておかないと、ホテル、旅館予約ができなくなったりするので、皆さん気をつけてください。皆さんの国にはこういったホリデーシーズンっていつからいつまでですか？結構長いところだと1ヶ月近くあるとかって聞いたことあるんですけど、皆さんはそのホリデーシーズンどうやって過ごすんですかね？もしなんか今年のホリデーこうやって過ごすよとかがあれば、ぜひぜひコメントで教えてください。私もいろんな国のこと知ったりするのすごく大好きなので、こうやって皆さんとお話ししながら世界中のことを知っていけたら嬉しいです。あと、ちなみに4月1日、日本だとエイプリルフールって言って、友達同士で嘘を言ったりするんですけど、皆さんの国でもやりますか？私は今年どんな嘘つこうかなって考えてるんですけど、何かいいアイデアあったら教えてください。はい。ということで今日のエピソード以上になります。皆さんの国では4月は暖かいですか？寒いですか？国によって違うかなと思います。日本は4月からやっと暖かくなります。春って新しいスタートみたいな気分で、私はすごくワクワクして大好きな季節なんですけど、皆さんは好きな季節とかありますか？日本は春、夏、秋、冬、4つの四季があるので、結構日本人でも春が好き、夏が好き、秋が好き、冬が好きって分かれます。皆さんはどうですか？これからもネイティブが使うリアルな日本語で日本の文化や生活についてお届けしていきます。次のエピソードはコンビニに行った話をしようと思います。私、メロンパンっていうパンが大好きなんですけど、やっぱり日本のコンビニって美味しいものも多いですし、接客とかも良くて、海外から来た方も日本のコンビニってすごいって言われる方たくさんいるかなと思うんですね。なので次回は日本のコンビニについて皆さんにシェアをしていきます。ぜひまた次のエピソードでもお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。このチャンネルでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。今日のテーマは日本人の口癖です。皆さん、日本語を勉強していると教科書では出てこないけどなんかよく聞く言葉ってありませんか？日本人は無意識に同じ言葉をよく使います。今日はそんな日本人がよく使う口癖を紹介していきます。早速、まず一つ目。なんかです。使い方は、なんか疲れた。なんかいい感じ。なんかさ、みたいな風に使います。正直これって意味ははっきりしていません。でも会話をするときに言葉を柔らかくしたりとか、こう考えながら喋っているときに、なんかこんなことがあって、みたいな風にその間と間をつなぐ役割をしています。日本人このなんかっていう言葉すごくたくさん使います。多分私のポッドキャストでもよく聞くことあるんじゃないでしょうか。そんななんかっていう言葉、皆さんもぜひ使ってみてほしいです。というのも、このなんかっていう日本語を話すときにすごく使いやすい便利な言葉なんですね。日本人と話すときとかに、こう言葉に詰まってしまうときとかあると思うんですけど、そんなときに、なんか、こうで、なんかっていう風に、間になんかっていうのを付け加えることで、その会話自体が自然な流れになったり、すごく自然な日本語に聞こえるようになります。皆さん、日本語で会話をするときとかがあれば、ぜひこれ使ってみてください。そしたら次、二つ目なんですけど、二つ目は、ていうかです。このていうか、使い方は、ていうか、お腹空かないとか、ていうかさ、みたいな風に使います。
これは話を少し変えるときや言い直すときに使います。これもすごく便利でよく使います。例えば友達とこうでこうでって話をしてるときに、っていうかさ、お腹空かないみたいな風に自然にその会話の流れを変えることができます。これもネイティブがよく使います。そして3つ目なんですけど、3つ目はまあという言葉です。使い方はまあいいんじゃないとか、まあ大丈夫みたいな風に使います。これすごく日本人っぽい表現です。っていうのも日本人は直接的な言葉で相手に何かを伝えるっていうことを避ける傾向があります。なのでそのアイデアがすごくいいと思わなかったけど悪くもないっていう時に微妙とかあんまり良くないっていう風に伝えると相手が傷ついてしまうかもしれないですよね。なのでそういう時にいいけど、なんかちょっと微妙だなとか、悪くはないんだけどっていうニュアンスを込めて、まあいいんじゃないとか、まあ大丈夫っていう風にまあをつけます。完璧じゃないけど OK みたいな意味ですね。これは初めて聞くとそのニュアンスつかみづらいんじゃないかなと思います。なのでこれに関してはいろんな日本人と話をしてみたり、私のポッドキャストみたいにいろんな日本人が使う日本語を聞いてみて、そのニュアンスをつかんでいったらいいかなと思います。そして4つ目、これも日本人っぽい表現です。ちょっとっていう言葉なんですけど、皆さん聞いたことありますか？ちょっとって少しみたいな意味ですよね。ただ他にも使い方があって、ここで言うちょっとっていうのは、ちょっと難しいとか、ちょっと無理かもみたいな時に使います。実はこれ、相手からのお誘いを断りたい時、無理、いけないっていう風に言うと、相手が嫌な気持ちをしちゃうかもしれないですよね。なので、そういう時にやんわり、ふんわり断るために、ちょっとっていう前置きの言葉を使います。ちょっと難しいとか、ちょっと無理かもっていうだけでも、相手の感じ方が少し変わってきます。まあとかちょっとってすごく日本人らしい相手の気持ちを考えた表現ですよね。ぜひ皆さんも会話の中でこういったまあとかちょっとみたいな言葉もぜひぜひ挑戦してみてください。そして5つ目がすごいです。すごいってすっごく便利な言葉です。今私もすごくって言ったんですけど、これってとってもみたいな意味なんですね。日本人はとりあえずすごいっていう人多いです。何か可愛いものを見た時も、すごい可愛いって言いますし、綺麗なものを見たら、すごい綺麗って言います。他にも、わー、感動したっていう時も、わー、すごいって言います。こんな感じで、すごいってとってもって意味でも使えますし、すごいっていうただ一つの言葉で、こう感情だったりとか、その見たものに対する感想としても使うことができます。このすごいって本当にみんなたくさん使うので、これはぜひぜひ勉強している方も使ってみてほしいです。ただ、すごいで言えてしまうだけで、本当はその感情とか、あとは状況を表す言葉、たくさんあるので、ぜひそっちもしっかりと覚えていただきたいなと思います。そしたら次、6つ目なんですけど、これも皆さん聞いたことあります。やばいです。やばいって本当にいろいろ言えちゃうんですね。いい意味にも悪い意味にもなります。例えば、可愛いもの見た時も、やばい、可愛いって言いますし、怖いことがあった時も、やばいって言いますし、体調が悪い時にも、やばい、めっちゃしんどいって言います。やばいってその状況だったりだとか、その感情を表す時にどうしようとかすごいみたいな時も全部やばいの一言で言えちゃったりします。ただ、このやばいを言いすぎると、本当に全部がやばいで完結してしまうんですね。で、そうなると、どうしても場面によっては不適切だったりします。なので、やばいの使いすぎには注意してください。次に7つ目なんですけど、7つ目は、え、本当です。これはリアクションの時に使いますね。日本人ってこの会話をしていく中でのリアクションっていろんな種類があるんですけど、その中でも一番みんながよく使うのがこの本当だと思います。相手が何かしてあげようかっていう時にも、本当ありがとうって言いますし、彼氏できたんだよねって言われた時も、本当におめでとうっていう感じで、
驚きのリアクションとかびっくりみたいな時にこの本当をよく使います。これ使えるとすごく自然な日本語になるかなと思います。特に友達同士とかで会話をするときは間のリアクションとかってすごく大事で、それができるとグッドネイティブに近い日本語になってくるかなと思います。最後はみたいなです。これは何かわからないけどこんな感じのっていう時に使うことができます。例えば、ラーメンみたいなとか、そうそう、それみたいなっていう風に使います。なのでぜひぜひ皆さん実践でやってみてください。はい、という感じで今日は日本人の口癖を8つご紹介しました。いかがでしたか？皆さんは日本人がよく使う言葉で、これよく聞くなーって思うもの何かありますか？ぜひコメントで教えてください。こういった日本人がよく使う口癖を知っていくと、ネイティブとの会話が聞き取りやすくなったり、こういった口癖を使えると、ぐっとネイティブみたいな喋り方に近づいてくるかなと思います。このポッドキャストでは、リアルな日本語だったり、日本の生活や文化について、これからもお話ししていきます。次回のエピソードなんですけど、日本はもう少しで春が来ます。なので、私が春にやりたいこと、日本人って春どうやって過ごすのみたいなところ、皆さんにシェアできたらなと思ってます。それではまた次のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんお元気ですか？このポッドキャストではネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。はい。ということで、今日のテーマは日本のコンビニです。皆さん日本のコンビニ行ったことありますか？もしくは日本のコンビニどんなイメージがありますか？私は日本のコンビニってすごく便利だし、ご飯も美味しいし、コンビニってないとダメな存在だなって思ってます。なので今日は日本のコンビニこんなところがすごいっていうことを皆さんにいくつかシェアしていければと思います。はい。では早速一つ目なんですけれど、まずはとにかく数が多いことかなと思います。私今博多に住んでるんですけど、アパートの周り、歩いて1、2分で行けるコンビニが5つくらいあります。日本ってローソン、ファミリーマート、セブンイレブンが特に有名なコンビニになってくるかなと思うんですけど、実際私のアパートの周りもたくさんコンビニがあって、本当いつもどこ行こうかなって迷うくらいたくさんあります。私の地元島根県、田舎だってお伝えしたんですけど、島根県にもたくさんコンビニがあります。なので、全国各地どこでもコンビニがあるっていうのはすごく便利な理由の一つになってるかなと思います。そして二つ目なんですけど、食べ物のクオリティが高いことです。これってお弁当だけじゃなくてスイーツとかドリンクとか、あとはホットスナックって言ってレジの横に揚げたてのチキンとか焼き鳥とか置いてるんですけど、そういったもの全部クオリティが高くて美味しいです。皆さんコンビニのご飯とかコンビニスイーツ食べたことありますか？なんか興味あるものとかありますか？私結構最近メロンパンにハマってて、セブンイレブンもファミリーマートもローソンも、それぞれメロンパンを出していて、全部味が違うんですね。オリジナル商品なので、結構それ食べ比べてみると全然味が違うんですよ。なんかバターの風味が強かったりだとか、食感が強いものだったりだとか、本当に面白くて、おにぎりとかもそうですね。同じシーチキンおにぎりでも、食べ比べすると全然違うってよく聞きます。そんな感じで、それぞれのコンビニが特徴のある食べ物を出しています。なので、よく日本人同士の会話で、どこのコンビニ派みたいな話をします。なんかセブン派、ファミマ派、ローソン派みたいな感じで、それぞれが好きなコンビニを持っています。そういった会話もぜひ日本人の人と話す機会があったらやってみると面白いかもしれないですね。なんかいろんな理由で私はここのコンビニが好きかなとかがあるので、はい、ぜひぜひ皆さん聞いてみてください。次3つ目なんですけど、日本のコンビニってできることがたくさんあるんですね。もちろん買い物もそうなんですけど、ATM があってお金を預けたり引き出したりすることができます。で、他にも、公共料金の支払い、水道代とか電気代、ガス代とか、そういったものの支払いにも使えます。で、3つ目なんですけど、荷物を送ることができます。なので、結構私もよく使うんですが、実家に何か送りたいなっていう時は、
段ボールに入れて、箱をそのままコンビニに持っていくんですね。で、そうするとコンビニからその地元の島根に荷物を送ることができます。で、他4つ目だとチケットなどを買うことができます。コンサートとか、あとはテーマパークとか、あと新幹線とか高速バスとか、そういったチケットを買うこともできます。で、5つ目なんですけど、コピーとか印刷とかもできるんですね。私結構PDF を印刷したいなって時とかあると、コンビニでやります。私、家にプリンターがないので、コピーしなきゃいけないってなった時、そのコンビニがあるからすごく助かってます。そんな感じで、コンビニって本当にできることが多すぎるので、生活に関わるいろんなことができる、すごく便利な場所です。そして、すごいなって思うところ4つ目が、ほとんどのコンビニが24時間営業です。なので、朝早くから予定がある時もコンビニって開いてますし、夜遅くに何か買いたくなった時もコンビニが開いてます。私前に夜中の2時とか3時かなに熱が出たんですね。で、その時にもう周りのスーパーとかは全部閉まっちゃってて、こう飲み物とか、あと栄養剤とかを買いたくて、でももう周り行けるところがなかったんですよ。ただ、コンビニは24時間空いていたので、すぐに歩いて行って、そこでお水だったり、あとはゼリーとか、あと栄養ドリンクとか、そういったものをすべて買うことができました。他にも朝早くから出張に行く時とかって、こう朝ごはん食べる時間がないので、どこかで買ってから行きたいんですね。そういう時って基本的にカフェとかレストランって空いてないんですけど、コンビニは何時でも空いているので、だいたい出張の時はいつもコンビニで朝ごはんと飲み物買って行ってました。他にもコンビニって日用品とかも売ってるんですよ。なので洗剤が足りないとか旅行先で、化粧水忘れたとか、リップ忘れてきちゃったとか、そういう時もコンビニすごく便利に使えます。ちなみに日本ではコンビニを利用する人って本当にたくさんいるんですね。なんかもう生活の一部みたいになってます。なので、こう朝ごはんを買うにもコンビニですし、こう会社でランチ食べる時もコンビニに行ったりとか、あとは夜ご飯ちょっと今日作る元気ないなっていう時もコンビニに行きます。他にも友達とお家で遊んでる時とかに、なんかジュースとかお菓子欲しいよねってなったらだいたいコンビニで買ってきます。あとはこれって結構楽しみにしてる人多いかなって思うんですけど、日本のコンビニってそれぞれオリジナル商品を持っていて、で、特に期間限定の商品が出るんですね。それがすっごく美味しいんです。私、お芋大好きなんですけど、日本って秋になるとお芋のシーズンになるので、どこのコンビニに行っても、お芋スイーツがたくさん並ぶんですね。本当にそれがすっごく美味しいです。今の時期だと結構イチゴとかが並んでます。春はイチゴが旬ですね。旬っていうのはその時期になるとその果物とか食べ物が美味しくなるっていうことなんですけど、今はイチゴが旬です。秋になるとさつまいもが旬になりますね。そんな感じで旬の食材を使ったスイーツだったり食べ物がたくさん並びます。期間限定に弱い人ってたくさんいると思うんですね。私、期間限定にすっごく弱くて、コンビニとか行って、これ期間限定ですとかって書いてあると大体買っちゃいます。皆さんはこの期間限定っていう言葉知ってましたか？あんまり教科書には載ってないかもしれないんですが、日本ではいろんなところでたくさん見る言葉かなと思います。そして、この期間限定って書いてあると買っちゃう人のことを期間限定に弱いっていう風に言います。私も期間限定に弱いです。皆さんはどうですか？ぜひコメントで教えてください。はい、という感じで今日は日本のコンビニについてお話ししました。皆さんは日本のコンビニで何か食べてみたいものとか買いたいものとかってありますか？なんか気になるものとかあったらぜひぜひコメントで教えてほしいです。他にもこれってどんな味とかが気になるものあったらぜひコメントで送ってください。わかる範囲で私も皆さんにお答えできるかなと思います。ちなみに気になるんですけど、皆さんの国ってどんなコンビニがありますか？何か特別な商品を置いてたりとか、日本のコンビニと全然違うところとか何かありますか？海外のコンビニにもすごく興味があるので、ぜひ皆さん教えてください。日本のコンビニは本当に便利ですごく面白い場所です。皆さんもぜひ日本に来る機会があれば、ぜひコンビニ行ってみてください。次回のエピソードなんですが、皆さん味を表す日本語ってどれくらい知ってますか？結構美味しいで終わらせちゃってる人多いんじゃないでしょうか。なので次回のエピソードでは味を表す日本語を皆さんにシェアしていきたいと思います。ぜひ次回のエピソードも楽しみに待っていてください。
それではまた次のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さん、お元気ですか？このポッドキャストでは、ネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。はい、ということで、今回のテーマは、味を表す日本語についてです。皆さん、味を表す日本語、どれくらい知っていますか？美味しいだけで終わってしまっていませんか？もちろん美味しいも大正解です。ただ、日本語にはもっとたくさん味を表す日本語があります。なので、今日はこのポッドキャストを通して味を説明する日本語をいくつか皆さんにシェアしていきたいと思います。それでは早速なんですけど、まずは基本の味5つご紹介していきます。まず1つ目が甘いです。これ皆さん聞いたことあったり知ってる方多いんじゃないでしょうか。甘いっていうのは砂糖とかの味に使います。他にも野菜とか果物とかそういった自然が持つ甘みにも使います。人参だったりキャベツだったりかぼちゃだったりそういったものにも甘いという言葉を使います。そして二つ目がしょっぱいです。これは塩の味に使います。このスープしょっぱいねとか、しょっぱい味の食べ物が好きですとか、こういう風に使います。そして三つ目が酸っぱいです。酸っぱいはお酢とかレモンとか梅干しとか、そういったものに使います。このレモン酸っぱいですとか、酸っぱい飲み物を飲みたいですとか、そういう風に使います。そして4つ目が苦いです。苦いはコーヒーとか薬みたいな味に使います。あまり美味しいものを食べた時に使う表現ではなくて、どちらかというとあんまり美味しくない時に使うことが多いかなと思います。ただ、たまに好みを話すときに甘いコーヒーよりは苦いコーヒーが好きですみたいに使うこともあります。そして5つ目は旨味、うまいという言葉です。これ皆さん聞いたことありますか？うまいって美味しいっていう意味ですよね。美味しいものを食べた時に使う言葉です。ただ、この旨味っていうのは日本の深い味、出汁とかですね。そういったものに対して使います。なので、美味しいハンバーガーを食べた時に、これうまいはこれ美味しいって意味です。ただ、旨味がすごいとかっていうと、それは牛肉本来が持つ旨味を感じた時だったり、他にも、この味噌汁うまいねは、この味噌汁美味しいねって意味なんですけど、この味噌汁旨味がすごいねっていうと、それは出汁が持つ風味だったりとか、あとはお味噌の深い味とか、そういったものを感じた時に使います。和食とか食べると、旨味って感じませんか？和食とか食べると、美味しいだけでは表現できない味付けってあるかなと思ってて、この旨味っていう表現がすごく日本語っぽい表現かなって思うんですけど、その食材が持つ美味しさとかを感じた時に、旨味っていう言葉を使うとすごく自然かなと思います。はい、ということで、まずこの基本の5つしっかり覚えていただきたいです。ここからはもうちょっとネイティブっぽい表現についてご紹介していきます。まず一つ目は濃いという言葉です。これ皆さん聞いたことありますか？これは味が強いという意味です。このシチュー味が濃いねとか、このステーキ肉の味が濃いねとか、そういった風に使います。そして二つ目が濃いの反対、薄いです。薄いは濃いの反対なので、味が弱い時に使います。これってあんまり美味しい時に使う表現じゃなくて、味が足りないなと思った時とかに使うので、あんまり美味しい時には使わないです。このスープ、味が薄いねっていう風に使います。そして4つ目なんですけど、4つ目はこってりっていう言葉です。これ聞いたことあるかな？どうかな？ラーメンとかによく使います。こってりっていうのは濃いに少し似ているんですけど、もう少し油が多くて重たい印象です。こってりラーメンが好きですとか、このスープこってりしてるねみたいな風に使います。そして4つ目、こってりの反対はあっさりです。あっさりって聞いたことありますか？これ結構使うのが、ラーメンってこってり派あっさり派っていう風に使います。私はちなみにあっさり派です。皆さんはどうですか？あっさりは、このスープあっさりしてるね。ラーメンがあっさりしているみたいな風に使います。
こってりと違ってあっさりはこのラーメン以外にもいろんなものに使います。そして次なんですが、味を説明するときには食感を説明することも大事です。これ皆さんに4つお伝えしていけたらと思います。まず1つ目なんですけど、1つ目はサクサクです。皆さんサクサクって知ってますか？よく天ぷらとか、あとは唐揚げとか、そういったものに使います。揚げ物ですね。サクサクな天ぷらとか、あとはこのコロッケサクサクしてるとか、そういう風に使います。そして二つ目がもちもちです。もちもちは名前の通りお餅みたいな食感に使います。もちもち口の中でしっかり弾力がある食感ですね。このお餅、もちもちしてるだけじゃなくて、もちもちの食感、麺とかパンとかそういったものにもよく使います。そして三つ目がふわふわです。ふわふわって聞いたことあるかな？どうかな？ふわふわはとにかく柔らかい時に使います。パンによく使うんですけど、このパンふわふわしてるね、みたいな風に柔らかさを表現することができます。そして4つ目がカリカリです。これちょっとサクサクと似てるんですけど、カリカリはもっと口で噛んだ時に音がするような食感のことを言います。カリカリのクッキーとか、カリカリに焼いたバゲットとか、そういった風に使います。日本語で食感を説明するときは、結構こういうオノマトペみたいな、音っぽい言葉が多いです。皆さんはパン食べるとき、もちもち派ですか？ふわふわ派ですか？私はちなみにふわふわ派です。皆さんの意見もぜひ教えてください。特に私、米粉っていうお米の粉で作ったパンがすっごく大好きなんですけど、皆さん食べたことありますか？なんかもし見かけたらぜひ食べてみてください。もう本当に食感もいいですし、味もお米本来の甘さがあって美味しいです。米粉パンおすすめです。はい、っていう感じで今日は味の説明について皆さんにご紹介していきました。皆さんいかがでしたでしょうか？皆さんは甘い食べ物としょっぱい食べ物どっちが好きですか？ぜひ今日シェアした言葉を使ってコメントで教えてください。それでは次回のエピソードなんですが、次回のエピソードは温泉のマナーについてです。私、最近温泉行ってきました。皆さん温泉入ったことありますか？私、温泉大好きなんですよね。なんですけど、偶然そこで温泉のマナーについて注意を受けている外国人の方に出会いました。日本人にとっては当たり前のマナーでも、海外の方からすると、こんなマナーがあるんだって思うこともあるのかなと思いました。なので、次回のエピソードでは、皆さんに温泉のマナーについてシェアしていきたいなと思います。それでは、また次回のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さん元気ですか？このポッドキャストではネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。はい。ということで今日のテーマは温泉のマナーについてです。皆さん日本で温泉って行ったことありますか？もしくは温泉行ってみたいっていう方いますか？私最近温泉行ってきたんですけど、そこで海外の方がマナーについて注意を受けていました。実は日本の温泉ってマナーがいろいろあります。日本人にとっては普通のことでも、海外の方からすると、これもダメなの？そんなマナーがあるの？って驚くこともあるかなと思います。なので今日のポッドキャストではそんな日本のマナーについて皆さんにシェアしていきたいなと思います。それではまず温泉のマナーについて紹介する前に、日本の温泉の歴史についてお話ししていきたいと思います。実は日本の温泉の歴史ってとっても古いです。一番古い記録だと1000年以上前から温泉はあったとされています。昔の温泉は今みたいに体を癒すっていう場所だけではなくて、戦いで負った傷を癒したり、病気を治すための場所として使われていました。これを湯治と言います。漢字ではお湯で治すと書いて湯治です。今と少し違うかもしれませんが、長い間温泉は体を癒す場所として使われてきました。そして江戸時代になると人の移動が盛んになってきました。それに合わせて温泉も人が体を休めたり旅行の目的として楽しまれるようになりました。そして今では温泉は伝統的な文化の一つになっています。旅行に行く時だけじゃなくて、こうやって普段の生活でも日帰りで温泉に入ったり、すごく身近な存在になっています。
そんな癒すということが目的になっている温泉ではマナーがたくさんあります。まず一つ目なんですけど、体をしっかり洗ってから温泉には入ります。これは一番大事なマナーです。温泉は日本ではみんなで入るお風呂のような場所です。なので体を洗わずに温泉に入ることはマナーが悪いとされています。ほとんどの温泉には必ず体を洗うスペースがあります。シャンプーとかボディーソープとかも全部置いてあることが多いです。なので、まずはそこでしっかり全身を洗って、体をきれいにしてから温泉に入る。これが一番大事なマナーです。そして、二つ目なんですが、タオルをお湯に入れてはいけません。日本の温泉って結構アニメでは男性だと腰にタオルを巻いたまま入っていたり、女性だとこうやって胸のところまでタオルを巻いて入っている絵を見たことがあるかなと思うんですが、実際それをしてはいけません。温泉に行くと多くの人が小さいタオルを持っています。ただ、そのタオルはお水につけずに、例えば頭の上に置いたりだとか、あとは温泉の外に置いて入るとか、そういった風にします。日本の温泉に初めて行く海外の方だと、結構アニメとかの影響でタオルを巻いて入ろうとする方とかも多いみたいです。ただ、タオルはお湯につけない。これが日本の温泉のマナーなので、必ずタオルは頭の上か温泉の外に置いて入るようにしてください。そして3つ目なんですが、髪が長い人は髪の毛がお湯に浸からないようにしっかり結んで入ってください。これもタオルを温泉に入れないのと一緒で、お湯をきれいに保つためのマナーです。日本ではみんながいつでも気持ちよく温泉に入れるように、こうやってたくさんのマナーが存在しています。そして4つ目なんですけど、日本の温泉では基本的に水着を着ません。皆さんの国、温泉があるところとかだと、水着を着て入る温泉もあるんじゃないかなと思います。ただ、日本の温泉は基本的に水着は着ません。つまり、洋服を脱いで裸で入る文化なんですね。初めて温泉に入る人からすると少し恥ずかしいって思う方もいるんじゃないでしょうか。日本では結構普通のことなんですけど、実際日本人の中でも恥ずかしいから温泉苦手っていう人もいるんですね。ただ日本には家族湯とか家族風呂とか貸し切り温泉っていう名前で、その家族とか、あとは一緒に旅行に行っているグループだけで入れる温泉を提供している場所もあります。なので、もし知らない人と入るのが少し恥ずかしいとか、そういった空間はちょっと苦手だなっていう方も温泉諦めなくて大丈夫です。家族風呂とか貸し切り温泉って調べてもらうと、いろいろ出てくるかなと思うので、もし日本に行く機会がある方、ぜひぜひ調べてみてください。旅行って結構体力も使うし、体も疲れますよね。温泉でしっかり体を癒しながら、次の日も楽しく観光ができるように、ぜひ温泉入ってみてほしいなと思います。そして5つ目なんですが、温泉では静かに過ごしましょう。温泉は体を癒す場所です。もちろん、一緒にいたお友達とかとお話しするのは OK です。ただ、大きな声でお話をしたり、あとは足をバタバタさせて泳いだりとかっていうのは絶対に NG です。ゆっくりお湯に入って体を休めてリラックスする。そんな日本らしい温泉の楽しみ方を皆さんにも体験してみてほしいなと思います。ちなみにタトゥーがあると日本の温泉は入れないとかって聞いたことある方いるんじゃないでしょうか。日本では昔タトゥーはあんまりイメージのいいものではなかったんですね。なので温泉によってはタトゥーがあると入れないところもあります。ただ最近は海外の観光客の方も増えているので、タトゥーがあっても大丈夫ですっていう温泉だったり、タトゥーを少し隠してくれれば問題ないですっていう温泉増えてきてます。ただ場所によってはやっぱりまだダメですっていうところもあるので、もし温泉に行く際は事前に調べてみてください。はい、という感じで、日本人にとって温泉ってすごく大切な文化ですし、体を休めるときはやっぱり温泉行きたいっていう日本人本当に多いです。実は日本中に有名な温泉地があります。例えば箱根温泉とか草津温泉とか別府温泉とか有馬温泉とか聞いたことある方いるんじゃないでしょうか。私が今住んでいる福岡県から一番近い有名な温泉地だと、やっぱり大分県の別府温泉、あとは湯布院というエリアになるかなと思います。皆さんどこか行ったことがある温泉地とかってありますか？ぜひコメントで教えてください。
ちなみにもう一つ皆さんに聞きたいんですけど、皆さんの国って温泉の文化はありますか？っていうのも、海外って温泉の文化がある国もたくさんあるかなと思うんですけど、なんかそれぞれ形が違ってすごく面白いなと思います。ぜひぜひ皆さんの国、温泉の文化があれば、コメントで自分の国はこんな温泉文化だよっていうのを教えてほしいなと思います。はい、ということで今日は温泉のマナーについてお話しさせていただきました。いかがでしたでしょうか？日本の温泉ってほんと場所によってお水の種類が違ったり、雰囲気とかも違ってすごく面白いです。ぜひ今日のポッドキャストでお話ししたマナーを守って日本の温泉楽しんでください。はい、ということでまた次回のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんお元気ですか？このポッドキャストでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。もし話すスピードが少し速いと感じる方は、再生速度から速度を落として聞いてみてください。字幕もたくさん用意しているので、ぜひそちらも活用して楽しんでください。はい、ということで皆さん、今日のトピックなんですけど、焼肉に行ってきたお話をしようかなと思います。皆さん、焼肉は好きですか？私は焼肉が大好きです。今回、彼と一緒に焼肉の食べ放題に行ってきました。なので、今日は日本の焼肉のスタイルについてだったり、あとは食べ放題って何とか、日本のそういった食べ放題の文化についてお話ができればと思っています。はい。まず日本の焼肉についてなんですけど、この焼肉っていうのはバーベキューですね。お肉を焼いて食べる料理のことを焼肉っていう風に言います。日本の焼肉のスタイルは、だいたい机の真ん中にお肉を焼くところがあって、そこで自分で焼いて食べるみたいな感じです。なんですけど、結構国によっては、お肉を焼いてくれる人がいたり、焼いたお肉が出てくる国もあるかなと思います。日本は焼いてくれるお店もたまにあるんですけど、だいたい自分で焼いて食べます。なので、焼き加減って言って、しっかり焼きたい人とか、ちょっとレアで食べたい人とかもいると思うんですけど、そういったところ自分の好みに合わせて焼いて食べることができるので、人によって焼き奉行って言って、こういう風に焼くと美味しいんだとかっていうメソッドを持っている人もいます。はい。ですね。で、日本の焼肉屋さんなんですけど、だいたい牛肉、豚肉、鶏肉とかが置いてます。他にも海鮮、エビとかイカとかホタテとか、そういったものがあったり、お野菜、玉ねぎとかかぼちゃとかキャベツとか、そういったものもあります。で、他にもスープとかご飯とかがたくさんあります。これ結構日本特有かもしれないんですけど、牛タンって知ってますか？このタンっていうのは舌のことを言います。牛が牛なんですけど、牛の舌を食べるんですね。皆さんの国ってどうですか？牛タン食べますか？日本は結構牛タンが人気メニューの一つになっています。牛タンって油が少ないので結構さっぱり食べられるんですね。さっぱりっていうのが油が少なくて軽く食べられるもののことを言います。焼肉って大体全部油がちょっと多い料理かなと思ってるんですけど、牛タンはその中でも油が少ないので、レモンとかネギとかと一緒に食べるんですけど、口がちょっとさっぱりしたり、油でちょっと疲れた時に牛タン食べたいなーってなります。すごく人気なメニューの一つです。癖も少ないんですね。癖っていうのはお肉の匂いとか、そういったちょっと独特な味のことを言うんですけど、牛タンは比較的お肉の中だと癖が少ないので、ぜひもし日本に来る機会がある方いれば牛タントライしてみてほしいです。私もすっごく大好きなんですけど、おすすめのメニューの一つかなって思います。はい。で、今回は私、食べ放題のスタイルに行ってきました。食べ放題って聞いたことがありますか？食べ放題っていうのは、決まった料金の中で、そのメニューの中のもの、何でも食べられますよっていうスタイルのことを言います。今回私が行ったところ、もう3500円くえんくらいで90分間食べ放題のお店でした。この食べ放題ってすごく日本では人気な文化の一つかなって思います。焼肉も結構食べ放題の文化多いんですけど、他にもお寿司とかしゃぶしゃぶとか、あとは鍋とか、他にもスイーツ、デザートの
食べ放題のお店とかもあります。皆さん食べ放題とかって行ったことありますか？結構国によって食べ放題、こんなメニューがあるよとか、こんな食べ放題のお店があるよとかあると思います。ぜひコメントで教えてくれたら嬉しいです。ちなみに私、韓国で彼と一緒にサムギョプサルの食べ放題と、あとはトッポッキの食べ放題行きました。トッポッキっていうのが、こんな細長いお餅が辛いソースの中に入って、それで食べるやつなんですけど、その食べ放題もめちゃくちゃ楽しくて、ソースも自分で選べるし、あとはティギンって言って揚げ物ですね。揚げ物を好きなの取ってきて、トッポッキのソースにつけて食べたりだとか、最後にご飯をトッポッキのソースの中に入れて、ポックンパっていう炒めたご飯にして食べることもできました。家でお肉いろんな種類買って食べるとかって難しいんですけど、その食べ放題に行くといろんな種類のものをちょっとずつ食べることができるので、私はすごく大好きです。皆さんはよく食べ放題とかって行きますか？ぜひぜひ皆さん食べ放題行く方とかは、どんな食べ放題があるよとか、自分の国のおすすめはこんな感じだよとか、ぜひ教えてください。それで今回行ってきた食べ放題、さっき90分で3500円くらいで食べれたって言ったんですけど、メニューがだいたい100種類くらいありました。で、お肉がもちろんたくさんあったんですけど、それ以外にもスープもデザートもドリンクも全部頼み放題のお店でした。で、その中でも私の一番のお気に入りが、すき焼きカルビです。すき焼きって皆さん聞いたことありますか？どうかな？すき焼きってこんな感じの料理なんですけど、砂糖とかお醤油で味付けた甘じょっぱい、甘辛い味付けのお肉と生卵ですね。生卵を溶いてそこにつけて食べる料理のことをすき焼きっていう風に言います。で、このすき焼きの味付けがついているカルビを焼いて、実際に生卵につけて食べる料理なんですけど、このすき焼きカルビが本当に美味しかったです。私、2人で多分6人前くらいかな。たくさん食べました。ご飯とも合うし、もうやっぱり日本って生卵を食べる文化があるじゃないですか。なので私も生卵大好きなので、本当にお気に入りのメニューになりました。皆さんの国って生卵食べますか？なんか、日本って、すき焼きも生卵につけて食べるっていう文化もあるんですけど、他にも、卵かけご飯って言って、白いほかほかのご飯の上に卵乗せて、あとはもう醤油をわーっとかけて食べるご飯もあるんですけど、生卵ってほんと食べない国もあるかなと思うんですね。ぜひぜひちょっとそこら辺もコメントで教えてくれたら嬉しいです。ちなみに今回の焼肉なんですけど、90分間本当にノンストップで最初から最後までたくさん頼んでたくさん食べたんですね。なので結果、私食べ過ぎました。食べ過ぎたっていうのが、何々しすぎた。本当にたくさん食べてしまったことを言います。で、本当に食べ過ぎました。前回私が春についてお話ししましょうっていうタイトルで動画を出してたかなと思います。これですね。なんですけど、そこで私今年の目標ダイエットですって言ったんですけど、ちょっと食べ過ぎました。で、体重計乗ったんですけど、ちょっとびっくりするくらい増えてたんですね。このまま行くと全然達成できなさそうなので、これから運動を頑張らなきゃいけないなと思ってます。皆さん今年の目標とかって達成できそうですか？なんかもし今、目標に向けて頑張れてるよっていう方、ぜひぜひ一緒に頑張りたいなって思いますし、ちょっとこのままじゃやばいかもっていう方、ぜひ私も今から頑張るので、はい、一緒に頑張りましょう。ですね。そんな感じで、焼肉とかって美味しいから食べ過ぎちゃう。ついつい食べ過ぎちゃうんですね。で、特にその中でも食べ放題って、時間が決まってたり、お金が決まっているので、なるべくたくさん食べたいんですよね。そんな食べ放題の文化ってすごく私面白いなって思いますし、日本ってその食べ放題とか、あとはお酒だと飲み放題とかあるかなって思うんですけど、そういったの、もし日本に旅行に来る機会とかがあれば、すごく楽しめる食事の一つになるかなと思うので、ぜひぜひ皆さん機会があったら試してみてください。はい、ということで、今日は焼肉に行ったお話をさせていただきました。日本の焼肉は、このグリルが真ん中にあって、そこで自分で焼くスタイルがメインになってきます。
で、今回私たちが言った食べ放題っていうスタイルもたくさんあって、焼肉だけじゃなくて、しゃぶしゃぶとかたくさんあるよってお伝えしたんですけど、そうやって時間の中で、決まった料金の中で食べることができるスタイルを食べ放題っていう風に言います。日本は本当に食べ放題のスタイルのお店がたくさんあるので、ぜひぜひ日本に来ることがあれば食べ放題も調べてみてください。ちなみに皆さんの国の焼肉のスタイルとか食べ放題とかどんなスタイルがありますかね。ぜひぜひコメントで教えていただきたいです。で、最近コメントたくさんいただいていて、一つ一つ私が返信をさせていただいてます。ぜひトピックのリクエストとかもあれば、ぜひコメントで教えてください。あと、今回焼肉に行った時に、注文するシーンだったり、あとは実際に注文した商品が届くところとか、こう焼いて実際に食べるところとかをリールにしてみました。この後リールが上がるので、ぜひそちらもチェックしてみてください。はい、ということで、次回のエピソードなんですけど、次回のエピソード、私、憧れの人に会ってきました。憧れっていうのは、こんな人になりたいなって思うような人のことを言います。そんな憧れの人に会ってきたお話だったり、その憧れの人、私がなぜこのチャンネルを始めたのか、だったり、あとは今後このチャンネルでどんなコンテンツを配信していきたいかみたいなところにもつながっています。そういったところ、これからのチャンネルについてとかのお話も次回のエピソードでできたらいいなと思っています。ぜひ楽しみに待っていてください。それではまた次のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんお元気ですか？このチャンネルでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。少し話すスピードが速いなと感じる方は再生速度からスピードを落として聞いてみてください。他にも字幕をたくさん用意しているのでそちらも活用して最後まで楽しんでみてください。はい、ということで今日のトピックなんですが、私、憧れの人に会ってきました。憧れっていうのは、こんな人になりたいと思う気持ちのことを言います。憧れ、これは尊敬とか目標みたいなイメージなんですけど、こんな人みたいになりたいなとか、こんな人生いいなと思える、そう思える相手が憧れの人っていう風に言います。皆さん憧れの人はいますか？私はその憧れの人っていうのが、このバイリンガールのちかさんです。ツーショット撮ってきました。嬉しかったです。このバイリンガールのちかさんっていう方なんですけど、この方は日本人向けに海外で英語を使った動画を発信している YouTube のチャンネルを持っています。ちかさん、私中学生の頃からずっと見させていただいていて、英語を勉強したいなとか、あとは海外に興味を持ったきっかけがこのちかさんになります。きっかけっていうのは何かを始める理由になったことなんですけど、私にとってはその海外に興味を持つみたいなきっかけもすべてちかさんの動画でした。そうやってちかさんの動画を通して海外に興味を持って、で、私実際学生時代にはいろんな国にも行ってみて、で、今では日本のことをもっとたくさんの方に知っていただきたいなって思うようになって、この YouTube を始めました。なので、海外に興味を持つっていうそのきっかけがちかさんでした。なので、この YouTube を始めるっていうのも、正直ちかさんの影響がすごく大きいんですね。で、これからのこのチャンネルなんですけど、私は今はポッドキャストを、毎週2本くらい投稿しているんですが、今後は実際に外で、お店で何かを注文するところだったり、他にも日本人同士の会話だったり、とか、そういったそのリアルな部分も、皆さんにお届けができたらいいなと思っています。いろいろカメラとか用意してるんですけど、準備が終わったら、これからはどんどん外に出て、リアルな日本を発信していきたいなと思っています。で、まだ少し準備に時間をかかっているんですけれども、そういったところ、実際に外に出て、お店で注文してとか、友達と会話してとかも、絶対投稿していきたいなと思っているので、ぜひ楽しみに待っていてください。そして今回、その憧れのちかさんにお会いしたじゃないですか。もう本当にやばかったです。やばいっていうのがすごいとか感動とかびっくりとかいろんな言葉に使える。
ものなんですけど、もうやばかったです。めちゃくちゃやばかった。本人実際に前にした時に、やっぱりちかさんのこのポジティブなエネルギーとかもすごかったですし、実際ツーショットを撮らせていただいた際に少しだけお話ができたんですね。で、その時私がずっと前から見てましたとか、ちかさんが憧れで、今は YouTube 始めたんですとか、そういったお話をさせていただいたんですけど、もう本当にすごく応援していただけて、なんか、こう実際に憧れの人に会うとか、夢を叶えるみたいなのって、一個大きなステップになるかなと私思っていて、今回ちかさんのトークイベント行かせてもらったんですけど、本当にそこで、まず本人にお会いするっていうことだけでも、私の中では大きな達成感になりましたし、そのトークイベントで実際に憧れの人が目の前でどんな人生を送るかとか、あとは自分らしく生きるためにみたいなところ、等身大で語っていらっしゃるところを見て、すっごく勉強になりました。もうたくさん涙が出ました。本当にすごくいい時間だったなと思います。こういった影響を受けたりとか、誰かの話を聞いてやる気になることを刺激を受けるっていうふうに言います。私は今回ちかさんのトークイベントを見て、すごくたくさん刺激を受けて、もっと頑張ろうっていうふうに思いました。刺激をたくさん受けました。それでやっぱり思ったんですけど、この憧れを持つってすごく大切だなと思いました。皆さんにも憧れの人はいますかってさっき聞いたんですけど、憧れの人だったり、憧れの生き方とかって、一つの自分の目標になるのかなと思います。で、この憧れを持つってめちゃくちゃ大事で、やっぱり憧れこの目標っていうのがあると、行動のきっかけになるかなと思うんですね。なのでやっぱりこう自分が目指している姿とか目指しているものがあるからこそ自分がどう今行動しようかっていうのが分かったり、で、私もこのちかさんがいなかったら、世界に日本を届けたいと思っても何から行動していいかが分からなかったり、思うだけでもしかしたらそこで止まってしまったかもしれないんですけど、実際にこの行動を起こしているちかさんに私は憧れたので、YouTube を始めてみようって思って実際に皆さんにこうやって映像をお届けするようになったりだとか、こうやってアクションを起こす理由になっています。この憧れの人がいるっていうことが自分が頑張れる理由になったりだとか、自分が頑張るエネルギーになってくれたりとかするんですね。なので、こう、もっと成長したいと思える、そんな理由があることってすごく大事かなと思います。なので、この憧れを持つ、憧れの人、憧れの姿、憧れの生き方、みたいなところ、持つことがすごく大事かなと思います。ぜひ、この日本語を勉強している方たちにも、憧れの人を見つけてほしいなと思います。もし、このポッドキャストを見ている方の中でも、憧れの人がいますとかっていう方いたら、ぜひコメントで教えてください。やっぱり口に出すことも一つ人は大事なのかなと思っていて、っていうのも、こう、私今ダイエット頑張りますって言って、まだちょっとぼちゃぼちゃしてるんですけど、ダイエットしますって言ったからには、やっぱり来年までに、しっかりこう、痩せて可愛くなりたいって思いますし、口に出したからこそ達成しなきゃみたいなところで自分を奮い立たせる、頑張らせることができるかなと思います。ぜひぜひコメントでこんな人になりたいとか、日本語をペラペラに話せるようになりたいとか、他にも日本に旅行に行った時に日本語で注文できるようになりたいとか、あとはアニメを日本語だけで見たい、字幕なしで見たいみたいなことも一個の目標になるかなと思うんですね。ぜひぜひみんなで励まし合って一緒に頑張っていけたらいいなと思っているので、はい、コメント待ってます。で、最近私動画にコメントしていただいた中で、これすごくいいなって思ったのが、口癖の動画なんですけど、私が、ていうかさっていうのを、動画の中で言ってたと思うんですが、じゃあこれとかこれとかこれはみたいな風に質問をくださった方がいたんですね。私、コメントは全部見させてもらってますし、全部私の方でわーって返信させてもらってるので、なんかそういったところで動画にはなかったけど、これってどうなんだろうみたいな風に気になったところあれば、ぜひコメントいただけたらいいなと思ってます。私の方でもできる限り説明したり、ちょっと説明が
難しいなって思ったものは、ポッドキャストで実際に解説しながらお話もできるかなと思うので、はい、なんかこうリクエストとかでも何でもいいです。皆さんと一緒にお話をしながらこのチャンネルを進めていきたいなって思うのが私の思いなので、はい、たくさんコメントお待ちしてます。はい。ということで、今日は憧れの人に会ってきましたっていうお話をしました。で、やっぱり憧れの人に会うっていうのもすごく私の中では大きな一歩になりましたし、改めてこのチャンネルをもっとたくさんの人に届けたい、頑張りたいっていう思いが強くなりました。皆さんの憧れの人だったり、憧れの生き方などあれば、ぜひ教えていただきたいです。次回のエピソードなんですけど、私実はペットを飼ってるんですね。で、そのペットについて皆さんにご紹介をしたいなと思ってます。何を飼ってるか、次の動画までにぜひぜひ予想してみてください。はい、ということで今回の動画は以上になります。また次のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さん元気ですか？このポッドキャストでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしていきます。話すスピードが少し速いと感じる方は再生速度からスピードを落として聞いてみてください。他にもたくさん字幕を用意しているのでそちらを活用してぜひ最後まで楽しんでみてください。はい、ということで、今日のテーマなんですけど、私が飼っているペットについてお話をしていきたいと思います。皆さん、ペット何か飼ってたり、飼ったことあったりしますか？私は実家、その地元にある家族と一緒に住んでた家では、ずっとワンちゃんを飼ってました。柴犬だったり、あとはミニチュアシュナウザーだったり、飼っていたんですけど、皆さんのお家にはワンちゃんとか猫ちゃんとか何かペットいますか？ぜひコメントで教えてください。はい。で、今なんですけど、私、韓国人の彼と一緒に2人で、福岡県の博多というところに住んでいます。で、そのお家にペットがいるんですけど、それがなんと、じゃーん、フェレットです。フェレットって皆さん聞いたことありますか？こんな細長いイタチの仲間の生き物です。ちょっと今寝起きなんですけど、フェレットって実は1日に15時間くらい寝る生き物だって言われてます。で、この子、名前がウルって言います。男の子です。で、ウルも実際毎日ずーっと寝てます。たくさん寝て、たまに起きていっぱい遊んでまた寝てます。もうすごく可愛いんですけど、フェレットって体がすっごく柔らかいんですよ。ちょっと寝相を皆さんに見ていただきたくて、ちょっと写真こんな感じなんですけど、すごいですよね。こんな感じで、もう、それって寝れるのってくらい、こう、ぐにゃぐにゃになって、体が柔らかいので、もうこんなまん丸くなって寝てます。すごい可愛いですよね。もう毎日毎日、いろんな寝相で寝てくれるので、毎回、びっくりするんですね、それに。でもほんといつも、可愛いな、めっちゃ寝てると思いながら見てます。ウルですね。こんな感じです。すごい可愛いですよね。でもめっちゃ短くて、で、いつもこの短い手足で一生懸命悪いことしてます。なんか高いところに登って物を落としたりとか、すごくいたずらが大好きな性格です。ウルです。皆さんよろしくお願いします。はい、ということで、フェレットを飼っているんですね。皆さんフェレットって飼ったことあったり、あとは触ってみたり、見たことあったりしますか？フェレットを飼ってる人、日本ではあんまりたくさんいないんですけど、フェレットって飼ってみるともうすっごく可愛いんですよ。結構、フェレットってずっと寝てるって言ったんですけど、起きると結構活発で好奇心が旺盛なんですね。好奇心旺盛っていうのがいろんなこと、何でも興味を持つことなんですけど、もうカバン1個でも置いておくと、何これ何これって言ってこう爪でカリカリしたりとか、こう中開けて入ったりとか、あとはビニール袋が好きなので、ビニール袋とかがあると、下にポイってわざと置いとくと、その中に入ってずーっと遊んでます。そんな感じで好奇心旺盛だったり、活発、元気があるんですけど、起きてる時はなんかぴょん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 って飛ぶんですね。フェレットって独特な動きをするんですけど、本当にこうぴょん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 飛び跳ねながら、楽しい楽しいってやるんですよ。もうその姿がすっごい可愛くて、起きてるといつも一緒に遊んでます。皆さん見たこととかありますか？なんか興味ある方、ぜひインスタとか YouTube とかで、フェレットとかって調べると、いろんな姿が見ら
られると思います。ぜひちょっと見てみてください。フェレットを飼ってると困ることが一つあります。それが、フェレットってほんと小さい泥棒って呼ばれたりもするんですけど、泥棒っていうのが物を盗む人のことなんですね。フェレットはたくさん物を盗みます。っていうのも、小さいものとかがあると、それをくわえて自分のお気に入りの場所に隠しちゃうんですね。で、私たちだとよく、靴下とか、ハンカチとか、手を拭くタオルですね。そういったものを取られます。いつも靴下が1個ないなとかって思って探したり、部屋掃除してると、すごい冷蔵庫の横の隅っこの方とか、ベッドの下とかに靴下がたくさん隠されてるんですよ。とか前もカバンについてるこんなちっちゃなストラップなんですけど、なんかそれが急になくなって、私どっかで落としちゃったかなって思ってたら、それも冷蔵庫の裏から出てきたんですね。で、ストラップのところとかがもうちぎれちゃってて、ウルがガジガジ多分噛んで、ちぎって、それを自分のお気に入りの場所に隠してました。そんな感じで、フェレットって小さい泥棒って言われるだけあって、本当に物を盗んで隠しちゃうんですね。でもそういったところも含めてめちゃくちゃ可愛いです。で、実際そのおもちゃとか、私たちの靴下とかを加えて運んでる姿も可愛いんですよ。さっき見ていただいた通り、手足が短くて体がすごく長いので、何かを加えて歩く時も、手足が短いので、ずっとそれをもう引きずって歩いてるんですね。でも一生懸命、1、2、1、2って感じで、運んでいるのがすごく可愛いです。もちろん、物を取られるとすごく困るんですけど、でもそういったところも可愛いポイントの一つかなと思います。ちなみに、ウルをお迎えした時、お迎えするっていうのが、その家族として私たちのお家に来てもらうこと、それをお迎えするっていうんですけど、私たちがそのウルをお迎えするきっかけは、ペットショップに行った時なんですね。ペットショップで最初はハムスターをお迎えしようかなって思ってたんですけど、その時に横で一生懸命触って触ってっていう風にアピールしているウルがいて、もうほぼ一目惚れでした。一目惚れって皆さん聞いたことありますか？なんか一目見た時から、初めて見た時から、もうこの子だってなる感じなんですけど、もう一目惚れしました。これって結構恋愛とかでもよく言いますね。一目惚れ。初めて見た時からその人のことを好きになっちゃったとかっていうのを一目惚れしたって言います。これ結構使うのでぜひ覚えていてください。私たちはウルに一目惚れしてお迎えを決めました。で、やっぱり初めてフェレットをお迎えしたので、最初はたくさん勉強をしました。やっぱりペットを飼うって、その家族が一人増えるっていうことで、責任もたくさん生まれるかなと思うんですけど、その分、たくさん思い出とかもできたり、やっぱり自分たちを待ってる家族がいるっていうだけで、お仕事を頑張る理由になったりとか、早く家に帰りたいみたいな理由の一つになっています。もう本当にウルが可愛くて、結構お外でお仕事していると、早くウルに会いたいので、もうお仕事終わったらすぐ帰ります。皆さんもペット飼ってる方とかいますかね？なんかやっぱりお家でペットが待っているって思うと、早く家に帰りたいってなったりしませんか？家に帰ったらおかえりっていう風に駆け寄ってくれる姿とかでもう疲れが一気に取れるというか、本当に幸せを感じられる瞬間かなと思います。他にも私、動物がもともとすごく大好きなんですよ。ちょっと動物園に行った時の写真とかを皆さんにシェアしたいんですけど、これ何かわかりますか？これキリンです。キリンって見たことありますか？これ日本の和歌山県っていうところにある動物園なんですけど、ここではキリンに餌をあげることができました。今できるのかはちょっとわからないんですけど、私がいた時はできたんですね。で、もうこの距離なんですよ。もう本当に顔からもう30センチくらいの距離にキリンがいます。で、本当キリンに手渡しで餌をあげるとか、そういった体験ってなかなかできないので、すごくいい思い出になっています。とか、あとはこんな感じで、鳥を手に乗せる体験とかもしました。鳥も可愛いですよね。私、鳥とかを飼ったことがないんですけど、私の地元の島根県にも、鳥にたくさん触れ合える動物園があったんですね。なのでそことか行くと、鳥がもう頭とかにも乗ってくるんですよ。もうすっごい可愛くて、ちょっと怖いんですけど、そういった風に動物が大好きです。皆さんは何か飼ってみたい動物とか好きな動物とかっていますか？
ぜひコメントで教えていただきたいです。他にも最近私がちょっと興味がある生き物がいて、それがトカゲです。トカゲってわかりますか？こんな感じなんですけど、私最初ちょっとあんまり可愛いって思えなかったんですね。ちょっとなんなら怖かったんですけど、彼がずっとトカゲが飼いたいって言っていて、私は最初怖いから嫌だなって思ってたのに、ずっとこうペットショップとかで見たり、あとはインスタとかで見ていると、すごい可愛いなって思うようにはなってきました。もし今ペットを飼ってる方とかいたら、ぜひなんかこうペットどんなの飼ってるよとかも教えていただけたら嬉しいです。はい。ということで今日はペットについてお話をしました。私が飼っているのはフェレットっていう生き物です。名前がウルです。たまにポッドキャストしてると後ろでチャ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 みたいな音が聞こえる時があるかなと思うんですけど、それはウルが歩いている音になります。なるべくウルが寝ている時間に撮ろうと思っているんですけど、やっぱりどうしても撮影しているとウルが急に起きちゃったりすることがあるんですね。なのでもし足音とかが入ってたら、あ、ウルが歩いてると思ってください。はい、という感じで今回のエピソードは以上になります。いかがでしたでしょうか？今回も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。またね。こんにちは、はるかです。皆さんお元気ですか？このチャンネルでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。もし話すスピードが少し速いと感じる方は、再生速度からスピードを落として聞いてみてください。他にも字幕をたくさん用意しているので、そこから選んでぜひ一緒に最後まで楽しんでいってください。はい、ということで皆さん、今日は私のチャンネル初のコラボ企画です。今日は私の友達のまいちゃんに登場してもらいました。これからまいちゃんと一緒に3本コラボ動画が上がります。今日はその1本目、方言について一緒に2人でお話をしていきたいなと思います。それでは早速まいちゃんに自己紹介をお願いします。皆さん、はじめまして。こんにちは。まいです。オンラインで日本語のコーチをしています。他にもインスタで日本語の発信をしているので、ぜひ見てみてください。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。まいちゃんなんですけど、実は前の会社が一緒で、その時からすごく仲良しだったんですが、その後、一緒にそれぞれがこうやって日本語の発信をしていたり、私が今目指している日本語のオンラインコーチなんですけど、まいちゃんが今実際にやっているっていうことで、私もいろいろまいちゃんから勉強させてもらっているところです。はい。ということで、今日はまず方言についてお話をしていくんですが、皆さん方言って聞いたことがありますか？方言っていうのは日本それぞれの各地で同じ日本語を話すんですけど、その地域によって少しずつその日本語に違いがあるんですね。それを方言っていうふうに言います。ちなみに私は島根県の出雲市出身なので、出雲弁っていう方言を喋ります。で、その反対にまいちゃんは神奈川県っていうところの出身です。東京の隣ですね。で、この神奈川県の方言っていうのはないんです。実は標準語って言って、日本語の一番正しい、その教科書とかと同じような日本語を話します。なので、そんな標準語を話すまいちゃんと、出雲弁、方言を話す私で、今日は一緒に方言のお話をしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。そしたら早速なんですけど、私、まいちゃんと話すときって方言出てる？実際。たまに出てるかもしれない。あ、本当に？うん。なんか私、社会人になってから方言がすごく出てたんですけど、なるべく方言を出さないように標準語の練習をするんですね。これって結構方言話す人あるあるかなと思うんですけど、やっぱりこう会社で営業とかをしていると、方言が出てしまうと、相手に意味が伝わらなかったりするので、標準語を練習するんですね。なんですけど、やっぱりこう友達同士で話してるとね、なんか出ちゃうよね。テンション上がった時とまあか。そうだね。確かにたまに出てるかもしれない。だよね。皆さん方言ちょっといくつか教えていきたくて、まず島根県で一番有名な方言がありがとうっていう言葉なんですけど、ありがとうを島根ではだんだんって言います。聞いたことある？だんうん。聞いたことない。ない？そう、だんだんって実は言うんですよ。へえ。で、このだんだんって実はドラマのタイトルになったこともあるくらい、その島根の出雲弁を代表する方言の一つなんですけど、だんだんってありがとうって意味で、実は
あんまり若い子同士、例えばこう舞ちゃんが何かくれてだんだんっていうことはないんだけど、例えば島根でおばあちゃんとかおじいちゃんとかにお手伝いとかしてあげると、ああだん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 みたいな風に言われる。昔の人が使うというか、ちょっと年いった方が使うような言葉なんだ。そうだからなんかでも若い子もそれを言われて、ありがとうって言われてるっていうのはこうスムーズにわかるような方言で、だんだんっていうのがあります。皆さんぜひだんだん使ってみてください。これ多分日本人の人もほとんどがだんだんって何ってなるくらいマイナーな方言なんですけど、島根の人にだんだんって言ったら多分もうそれだけで一目惚れされるくらい嬉しいんですよね。そうそうですね。で次2つ目なんですけど、これはあれこれそれっていう言葉を島根ではあげこげそげって言います。げがつくんだ。そう。聞いたことない。ないよね、多分。これって、そうなんだよねとかっていうのも、そげだがとか言ったり。面白い。とか、あれなんだっけ、あれあれとかって言った時も、あげが7だがいねって。そう言うんですよ。で、これは若い子も使う。私も言う。そう。でもあんまり聞いたことないかも。でしょ、でもやっぱ地元に帰ると、そげだがとか、そげだにとかって言って、なんかやっぱりこう、地元に戻ると方言が出てくる自然とっていうのはあるかなって思ってて、なのでそう、このあげこげそげとか他にも、どれっていうのもどげとか、とかどうとかも全部どげみたいな風に言ったりもするんですよね。そうなんだ。はい、舞ちゃんとかのこの会話の中ではあんまり出ないんだけど、でもテンションが上がるとたまにこう方言がバーンって出たりする。確かにそうだね。でなんか方言って標準語に比べるとちょっとカジュアルな時にしか出ないから、敬語で喋ってると出ないんだよね。じゃあ例えばその地元に帰って、敬語を使わなきゃいけない相手と話してる時は方言は出ないってこと？そう、出ないんだけど敬語にも使える方言もあって、実は。そうなんだ。それがなんかその、さっきのあげこげそげなんだけど、それはなんかそうですよねって言った時に、そげですがとか、そうなんだ。そうあ、そうなんですねとか言って、なんて言うんだろう、あげですが、そげですがとかっていうのを使える、面白いものもあって、で逆にこう私も実際営業職をしてたから、その島根で営業する時はわざと方言を出すようにしたりして、なんかこう相手との距離感を縮めるみたいなこともしてた。じゃあ例えばその私は標準語だから全然その方言を知らないんだけど、例えばだんだんっていうのを覚えて島根に行って、こうなんだろう、だんだんって言ったら喜んでもらえたりするじゃん。やっぱそういうその土地のなんかユニークな言葉とかを覚えていった方がすごく距離感は縮まるのかな。そうだね、やっぱりこの方言ってその土地にいる人たちの、なんて言うんだろう、こうソウルみたいなところにも紐づいてるもので、やっぱりなんかこの相手との距離感を縮めたり、こう相手に興味関心がありますよっていうのを示す方法でもあるのかなと思ってて、やっぱり日本語って例えばこうアニメとかも日本語に興味を持つきっかけになったり、こう文化の入り口になると思うんだけど、それをもっとこう深く見てみると方言があって、でその方言を知ろうとするっていうのはその相手に興味があるみたいなことと一緒になるから、やっぱりこう旅行先でもし自分がこう出会った観光客の方が方言とかを使ってくれるとめっちゃ嬉しい気持ちになる。わあ、ありがとうございますってなる。そうなんだ、やっぱりね、言葉にこう文化とか歴史的背景とか大事にしてるものとかが全部詰まってるから、それをすごくなんだろう、大事にしてくれてる感じがあるのかもね。そうだねかな。だから結構この舞ちゃんは標準語を話す地域だけど、方言を話す地域って方言にちょっとこうプライドがあるじゃないけど、自分の方言が好きな人たちも結構多いんじゃないかなって思うかな。そうなんだ。なんか標準語を話す人からするとその感覚がわからないから、すごいなんか新しいかもしれない。そうだよね、そうなんです。で他にも島根って友達同士で会話するとよく出るのが、最近どうしてるっていうのを、島根ではどげしちょう何しちょうっていう風に言います。わかんないよ。してるっていうのがしちょうって言うんですよね。そうだから最近どうしちょうとか、最近何しちょうっていう風に言うと、最近何してるどうしてるみたいな、そう意味になったり、とかなんか最近こんなことがあったんだよねとかっていうのをなんとかだに
って言ったりする。かわいい。そう可愛いでしょ。なんかアニメのキャラクターみたい。そうそう。最近はめちゃくちゃ仕事頑張っとるにとか、かわいい。それめっちゃ好きだにとかって言うと、本当にそれ好きなんだよねとか、最近めっちゃ頑張ってるんだよみたいな、そうそう意味になります。これめちゃくちゃ可愛いよね。めっちゃかわいい。私も島根にいる時は可愛いとか意識せず使ってたけど、実際こう新卒、その大学を卒業して就職した時に周りにめっちゃ可愛いって大阪に住んでたので、なんとかだにとか、なんとかしとったにとかって言うと、可愛いって言われて、その時はすごい嬉しかった。やったーと思って。めっちゃ可愛い。そうそうそう。っていうこともありました。皆さん今島根の方言聞いてみて何かこうびっくりしたとかありますか？ぜひコメントでリアクションを教えていただきたいです。はい。っていう感じで島根の方言いろいろお話をしてきたんですけど、ここからは実際にその方言と標準語についてまいちゃんと一緒にお話をしていきたいと思うんですが、実際こう日本語をオンラインで教えている時に、方言を教えてほしいとかっていう生徒さんっている？今私の生徒さんはいないかな。でもそうだね、なんかいろんなプラットフォームとか見てたりとかすると、あとインスタのコメントとか見ると、こう関西弁だとこうですよねっていうコメントがあったりとかはするかも。やっぱそうだよね。なんか最近私も日本語を発信するようになってて、改めてその関西弁とかっていうその海外の方の方言に対する興味があることにびっくりして、そうそう、それで今回このコンテンツも撮ろうと思ったんですけど、やっぱり関西弁って人気だよね。そうだね。なんか方言といえば関西弁みたいな感じのイメージはあるかも。そうだよね。これって実は日本でも一緒で、なんかやっぱり関西弁って面白いイメージがあったり、ある。ね、一番やっぱメジャーな方言が関西弁、そうだね。で人気だよね多分。関西人じゃない人も関西弁喋ろうとしたり、ちょっとなんかなんでやねんとか憧れる感じはあるかもしれない。あるよね。とかあとは他にも京都とか博多とかって可愛いイメージ、あるね、特にこう女性がね使ってると可愛い。そうなの。方言女子って言葉が実際にあってね、方言を使う女の子が可愛い。でもそれは何でもいいってわけじゃなくて、大体京都か博多確かにね。そうこれって面白くて、本当に京都とかって何してはるのとか、で福岡とかもそれ一口くれんとみたいな感じで「と」がついたりするんだけど、もうこれ日本人私たちが聞いても可愛いって思うよね。可愛いね、女性から見ても可愛い方言があるんです。でただ島根の方言って今聞いてみてどうだった？いやでもダニーは可愛いけど、なんかあげそげとかはどうだろう。だよね。めっちゃ可愛いとはならないかな。だよね。どっちかっていうと男の人が使うとちょっと男感が出るというかあるんだけど、女の子が使うとちょっとこうなんか強く聞こえちゃう。そうだねそうだね。っていうのもあるんです。なので実は方言みんなそれぞれの地域で使うんですけど、方言羨ましいなって思われたり、逆になんかちょっとこの方言あんま可愛くないかもみたいなことも実はあるんですね。そうなので実は私の姉の話なんですけど、私の姉はあんまり方言がその島根の方言が可愛くないと思ってめっちゃ標準語をわざと使う、そう生活をしていて、そういう人も実際います。ただ私は方言がめちゃくちゃ好きなので、地元に帰るともうガチガチの方言で喋っている。そうまた私5月に島根に戻るんですけど、その時はまた家族との会話とかもリールとかにして投稿できたらいいなと思っているので、ぜひ楽しみに待っていてください。楽しみですね。他にもやっぱりこう方言でその地域に行くとそのほとんどの人が方言を喋ってます。で私の彼の話なんですけど、彼淡路島でワーキングホリデーしてた話したじゃん。淡路島って言ったら関西弁だよね。確かにそうだね。そうなんです。でなんかやっぱりハン君めちゃくちゃ日本語上手じゃん。めっちゃ上手。まいちゃん会ったことあるんですよ。めっちゃ上手なんです。そうなんですけど、淡路島でワーキングホリデーしてる時は、周りが全員関西弁だから、もうほとんど何言ってるかが分からなかったみたい。同じ日本語なのにね。そう。だからやっぱこの方言ってどうしても普段自分たちが勉強してる教科書の日本語と全然違うので、確かに日本人でも多分エリアによっては全然わかんない方言ってあるよね。なんか最近有名だと東北の方とか。東北私父親の方の実家が東北にあるんですけど、本当にわからなかったですね。
おばあちゃんおじいちゃゃんが使ってる言葉、うん今もわからないけど、なんとなくもう、ん。なんとなくこういう意味かなって思って喋ってるけど、子供の時とかは本当にわからなくうて、んでもわかんないなりに、みたいな感じで喋ったりとかしてたかも。やっぱそうなるよね。そう、東北の方言もめちゃくちゃ強くて、で、結構日本の中でも難しい方言の一つとして多分挙げられるので、ぜひYouTube とかで気になる方は、東北の方の方言調べてみると面白いかもしれないです。日本人でも全然わかんないよね。ね。あと有名なとこで言うと沖縄沖縄は確かにまた違うイメージあるかも。だよね。沖縄はもうイントネーションもなんかこう、もうね、なんか全然わからなくて、なんだろう。ありがとうだんだんも全然違うけど、それぐらいのレベルでいろんなものが違うイメージ。なんかようこそがメンソーレそうだそうだ。だっけなんか言うよね。言う。なんかそんな感じでもう単語そのものが全く変わってしまうこともあります、方言だと。本当に。ですね。なんで沖縄とかは私一回だけ沖縄行ったんですけど、でその時になんかその地元のおばあちゃんに話しかけられて、どこから来たのみたいな。その時に、どこから来たのは分かったんだけど、そっから先がもう、なんか、大阪から来ましたって言ったら、もう、返しが何言ってるか分かんなくて、ありがとうございます。もうそれしか言えなかった。なんかそうなっちゃうよね、やっぱ。なんか単語とかじゃなくても話し方全部がもう分かんなくなっちゃうって感じ。そう外国語聞いてるみたいな本当感じにそんなになるよね。感じ。あれ、なんて言ってるんだろうと思って。でもすごいなんか笑顔で、何かこう、ようこそ、よく来たね、みたいなことを言ってくれてるんだろうな、と思って返す。ありがとうって言って。申し訳ないけど、ありがとうございます。そう。これはもう日本人でもやっぱりあるよね。あるある。方言ってなのでやっぱコミュニケーションの壁にもなり得るものかなって思います。皆さんの国って方言ありますか？なんか韓国なんですけど、私の彼がプサン出身で、プサンも方言がめちゃくちゃ強い。そうなんだ。ソウルが、ソウルの多分標準語になるのかな、になるんですけど、プサンもめちゃくちゃ強くて、なんかその時に改めて、やっぱり海外にも方言って存在するんだっていうのをびっくりしたんですね。皆さんの国でももし方言とかあればコメントで教えていただきたいです。なんか私たちってこうやって日本語を発信してるんですけど、やっぱり日本語を発信してる時って日本のことを知ってほしいとか、日本語を知ってほしいなって思ってやっているのもそうなんですが、反対に私たちも海外にもすごく興味があって、実は舞ちゃん海外にもね行ってたことがあるんですよ。どこに行ってたんだっけ？行ってたのはオーストラリアとフィリピンですね。実際オーストラリアとフィリピンに住んでたんだよね。ちょっとだけ。1年は行ってないけど、それぐらい。旅行ってよりはちょっと住んでたから。だよね。私たち実は海外にもすごく興味があるので、こうやってコメントとかで教えてもらえるとすごく嬉しいです。嬉しいです。はい、ぜひコメントお待ちしてます。はいですね。こんな感じで今日は方言について舞ちゃんと一緒にお話をしてみました。いかがでしたでしょうか？これから他にも舞ちゃんとのコンテンツ撮っていくんですけど、今日はこんな感じでポッドキャスト形式で撮らせてもらいました。次からの動画は私たち2人でリアルな女子トークをしてみたり普段からね。そうしてるからね。私たちも毎週 2,3 回くらいのペースで会ってて本当にめちゃくちゃプライベートでも仲がいい友達なんですけど、今回このポッドキャスト形式で撮らせてもらったのは1本だけで、後からは普段のリアルな女子トークをしてみたりだとか、あとはお昼の時間になったら一緒にちょっとお昼ご飯を買いに行って、お昼ご飯食べながら雑談形式で動画を撮っていこうかなと思っています。はい、なので今回の動画はまだちょっと聞き取りやすかったかなと思うんですが、次からの動画はちょっとカジュアルになってくるので、はい、ぜひぜひちょっと皆さん挑戦してみてください。今日のポッドキャストではまずは日本語にいろいろな方言がありますよということをお話しさせてもらいました。方言っていうのは日本のいろんな地域で話されている日本語のことを言います。で、舞ちゃんは標準語を喋るんですが、私は出雲弁を話すので、今日はそんな比較もさせていただきました。はい。で、今日登場してくれた舞ちゃんのインスタグラムのアカウントが私の概要欄に貼ってあります。本当にインスタの初級編から上級編までいろんな動画投稿してるよね。
そうですね。最初、初級から始まって、最近はちょっと中上級者向けの動画も上げてたり、撮ったりもしてるので、ぜひ皆さん見てください。はい、まいちゃんのインスタ私もフォローしてるんですけど、ストーリーがめちゃくちゃ面白いんですよ。結構投稿自体は日本語を教えるっていうのがメインなんですが、ストーリーの方はまいちゃんの私生活、おみくじ引いたりとか、あげてます。そう、あと前面白かったのが、お家でパンケーキをね、焼いてたんだけど、もう真っ黒焦げなんですよ。失敗したやつ載せました。そう、もうめちゃくちゃ面白くて、まいちゃん本当にすごい、仲良くて面白いお友達なんですけど、ストーリーが本当に面白いので、ぜひぜひちょっと見てみてください。見てください。はい。ということで、今日のポッドキャストは以上になります。これからまたまいちゃんとのコラボ動画がたくさん出ていくので、ぜひぜひ皆さん楽しみに待っていてください。それでは今日も最後まで見ていただきありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。またね。またねー。皆さんこんにちは。はるかです。まいです。今日はまいちゃんとのコラボ企画2本目です。今日の動画なんですけど、まいちゃんと実際にリアルな女子トークっていうことで、恋バナをしていこうと思います。皆さん恋バナって聞いたことがありますか？恋バナっていうのは、日本のその恋愛の話をしたり、彼氏とか彼女とかの話をしたりすることを恋バナっていう風に言います。今日はね、まいちゃんも私も彼氏がいるんですけど、2人でそんな恋バナをしていきたいなと思います。イエーイ！いつもよりちょっとゆるい回にしていこうかなと思うので、ちょっとカメラもこんな風にいつもより上で私たちの普段の会話をぜひぜひ楽しんでいただけたらなと思います。はい、それでは行ってみましょう。はるちゃん最近いつデートした？もうデートか。だって私一緒に住んでるからさ、確かに。もうデート行こうみたいな日があんまなくて。そうだよね。そう。でも休みがあった時とかはどっか行ったりするでしょ？そうだね。まあでも、やっぱりハン君がその一日休みとかだから、なん連か、休じゃないってこと？そうそうそういうそう。ことね。となると、もう本当にスーパー行って買い物して、一緒に家でご飯作って。あ、そっか、一緒に住んでるからね。そうだよね。もう生活になっちゃうよね。そうなんよね。結局なんか、その一緒に住んでるとさ、デート行こっかってやるって、なんかエネルギーが必要になってきちゃう。そう。だから、やっぱその2連休とかって、次の日ゆっくり休めるし、今日はデート行くかみたいな風になんかなっちゃうんだよね、どうしても。なるほどね。でも、まいちゃんとかは最近いつ会ったの？最近、1週間前ぐらいには会ってるかな。あ、めっちゃ最近じゃん。何したデート？どこ行ったん？どこ行ったっけな。最近、でもお花見した。めっちゃいいやん。もうちょっと前だけどね、お花見行ったかな。だってそっか、もう桜散っちゃったもんね。そう、今もう散っちゃってるけど、4月、今年だから2回お花見したんだよね。やばい。マジで？もう好きすぎて、大堀公園とかのね、大堀公園が桜が綺麗だから、そこに行って、あともう一個公園、次の週に行って、お花見ばっかりしてた。めっちゃいいね。桜満開だった？満開だった。めっちゃ綺麗だった。今年さ、タイミングがさ、ちょっと雨がさ、ね、間降っちゃって難しかったよね。いいな、花見か。今年行ったけど、タイミングがちょっとずれちゃって、それこそまだ6分咲きくらい。6分咲きって。6分咲き皆さん知ってますか？満開っていうのがもう10分咲き、その10が一番もうフルで咲いてる状態なんですけど、それのまあ 60% くらいっていうのを6分咲きっていう風に言います。ね、私が言ったのは6分咲きくらいで、あんまり綺麗なんだけど、まだもっとあるよなみたいな。ね、だからもったいない。そう、でもハン君の休みがもう次会った時がもう大雨、すごい雨降ったじゃん。あの時だったからもう行けなかった。そっか、そうね。季節ものは結構タイミング難しいよね。そうだね、今年は全然合わなかったね。特に桜はね、短いから。ほんと1週間とかほんとそんくらい？ほんと満開の時期って1週間ないよね、多分。そこにね、週末が被るか被らないかとか、雨降らないかとかって言ったらさ、で、自分たちの予定も合うかとかって言ったら、もう1日2日のチャンスをさ、狙っていくしかないよね。そうだよね。もう今回はね、ちょっと難しかった。まあ、しょうがない。でも、まいちゃんストーリー上げてたよね、桜見に行ったやつ。めっちゃ綺麗。
そうなの。めっちゃ、ね、のタイミングか。そうなのよ。ああ、いいね。2日とも綺麗だったし、大堀公園の方は屋台とかめっちゃ出てて。あ、そうなんだ。そう。めっちゃすごい。なんかエリアが分かれてんのよね。それでこっちのエリア行って、なんだっけな、何が美味しかったかな。鶏皮餃子とか。やばー。美味しくない？めっちゃ美味しそう。ビールとかさ、ハイボールとかとさ、一緒に。やばい。もう最高で青空だし、桜咲いてるし、あったかいし。もう、最高です。さ、なんか外で、しかも昼、明るい時間から飲むお酒ってなんであんなに美味しいんだろうね。わかる。幸せだよね。なんかもう、染み当たるよね。でも、はるちゃんはお酒好きだけど、はんくんはね、全然飲めない。そうだよね。だから、一緒に飲むことはないでしょ、あんまり。一緒に飲むことはないけど、でもお家で、はんくんがめっちゃ料理好きじゃん。だから、はんくんが作ったご飯を一緒に食べながら、私だけ飲んだりとか。で、あとはまあ、お店で一緒に飲むとかはあんまりなくて、やっぱりはんくんお酒飲まないとさ、おつまみだけだとあんまお腹がいっぱいにならない。そうだね。そうから、あんまり外食でお酒飲むことない。まいちゃんはどうだっけ？私の彼も飲まないんだよね、あんまり。別に飲む時もあるけど、そんな好んでは飲まないから、そんなに一緒にお酒飲むことないかも、外にいても。そうなんだ。じゃあやっぱ一緒だね。食べるのメインになっちゃうかな。だよね。でもそれも楽しいよね。全然別にすっごい飲みたいってわけでもないし、なんか相手が飲まないのにこっちだけ飲むのも別にそこまでじゃないから、はるちゃんと一緒にいたらね。あ、そうだね。あれじゃあめっちゃ一緒に飲みに行くから。けどね。ね。楽しいよね。そう。彼氏とは飲まないかな。そっか。やっぱさ、私はさ、はんくんといつも一緒に住んでるからね。毎日もう顔を見るというか、一緒に住んでて、一緒に生活しててだけど、さ、なんていうの、一緒に住んでないから、じゃあ次デートいつにしようねって言ってやるのが、私も前はそうだったからね、はんくんと。めっちゃね、私はその時も良かったの。なんか、それはそれでね。なんか1週間後また会うから、1週間ちょっとダイエットとかマッサージとか頑張って、前回より可愛くしたり、なんか可愛い洋服買ったり。確かに。ね、なんかそんなんできるじゃん。なんか、まいちゃんたちって今、1週間に1回くらいで会ってる？そうだね、1週間に1回ぐらいかな。だからその間にほら、この間もさ、ネイルしてくれて。そう、思った。めっちゃ可愛かった。見てって。次の日かその次の日ぐらいに、デートだったから、それこそお花見とかだったから、ネイルしたいと思って、ネイルして、とか、美容院に行ったりとか、そう、髪染めちゃおうとか、可愛い服買いたいなとかはあるね、やっぱり。やっぱそうだよね。準備期間みたいな感じになってる、会ってない時が。羨ましい、それが。もうやっぱ、一緒に住み始めたらさ、もうなんか、オフが普通になる。メイクもせず、ボサボサで過ごすのが普通になっちゃって、なんか、オンにするのがね、2人ともなんかちょっと腰が重くなっちゃう。まあ確かに。腰が重いって皆さん聞いたことありますか？そうですね。腰が重いっていうのは、なんかこう、何かをやるにしてもちょっと一歩が重たく感じる。こう立ち上がるときに腰が重たくてなかなか立ち上がれないみたいな意味で、何かをするときに、ちょっとこう腰が重たいっていう風な表現をします。はい。なんですけど、本当に私とはんくんは、全然普段オフがもう普通になりすぎてて、デート行くときももうすっぴんとか、メイクせずね。そうなんだ。そう、になっちゃうけど、でもやっぱりこう記念日、私たち結構記念日大事にしてるから、記念日はこうしっかりメイクして、ちょっといいとこご飯に行ったりとか、ね、はしてるけど。聞きたいんだけどさ、記念日はどれくらいのスパンで記念日を祝う？それ結構人によらない？カップルによるじゃん。1ヶ月とかで祝う。まあ、ちょっとそれは若いかもしれないけど、1年なのか、半年なのか、誕生日とかも全部ちゃんと祝って、バレンタインとかさ、クリスマスとかもちゃんとやるタイプ？そうだね。まず付き合った記念日は、最初の半年と1年と、次はもう2年みたいな、1年単位になっていく感じで、あと誕生日はもうめっちゃしっかりするし、バレンタイン、ホワイトデーも、今年もお互い手作りで、すごいプレゼントし合ったり、あとは、もうそうだね、クリスマスもめっちゃ豪華に、私たちどっちも料理が好きだから、今年も2人で料理を作り合いっこして、めっちゃいい。そう、めっちゃ楽しかった。ケーキもね、一緒に作ったりとかしたり。そう。で、食べて楽しんだし、結
こうとか、あとはうん2人でお祝い事うんをなんかあえて作って記念日にすることがあって、うんなんか例えばなんか私が今 YouTube やってるんだけど、うんうんうんその YouTube の登録者が100人いった時うんのお祝いをハン君がしてくれたり、素敵。そうだからハン君がお仕事始めて1ヶ月経った時を私が記念日にして、じゃあなんかお祝いでご飯食べようとかめっちゃいい。そうなんだ。かな。いいね、そういうの。なんかあんまそういう発想なかったかもしれない。もと本当にもとあるその日うんとかだったらわかるけど、確かにね。なんかやっぱりこうどっかで一うんうん個こう休憩をしないと、うんうんうん自分たちはどっちかというと結構すぐ疲れちゃうから、どこかで相手のために記念日を作って、そうなんかお祝いするみたいなのはしてる。ちょっとそれやろうかな。絶対やった方がいいよね。いいね、確かに。なんかあんまりこう料理が好きって言ってたじゃん。うん私たちあんまりね、家でご飯作ったりしなくって、うんうんうんどちらかというと、まだ付き合ってそんなに経ってないからっていうのもあるけど、うん結構外に出てまだご飯食べたりうんするんよね。遊びに行ったついでにとかさ、うんうんうんそう一緒に住んでないから、うん結局外に行くのも遊びに行くのうんも外に行ったりすることがさ多いから、まだその流れでご飯食べて帰ってきたりとかするけど、うんたまにはねそうやってちょっと作ってあげるみたいなうんうん。感じにしたり、いやめっちゃいいと思う。ね、いいかも。ねそれやってみようかな。だからね、私たちが結構やってるのが、うんプチサプライズみたいな感じで、もう本当に簡単なことなんだけど、相手が仕事終わるタイミングで、ちょっと待ち構えて行って、なんかコンビニのホットスナック、なんかアメリカンドッグとか、肉まんとかを買って待っとくとか、あとはちょっと豪華にしたいときはスタバとかを1個買っといて、たまに買ってるよね。そうなんかテイクアウトしてハン君に持っていくとか言って。そう。なんかそうやって、お疲れ様でなんか、帰り道とかに一緒に食べたり飲みながらして帰ると、やっぱり仕事終わりって疲れてるじゃん。で、お腹も空いてるけど、それをなんか、一人で帰るよりも、待ってくれてたのってなるのも嬉しいし、なんかこう、おやつとかがあったら、それも嬉しいじゃん。確かに。みたいな感じで、やっぱ一緒に住んでるとさ、なんかサプライズもしづらくなってくる。確かにそうだね。そうから、なんかそういうプチサプライズみたいなのは、なんかやるようにしてて、お互い。なるほどね。いや、でも一緒に住むのいいよね。そうだね。なんかやっぱ、一緒に住んでるから、もう本当にいつも会話ができる。いつでも話せるし、いつでも会えるし。いや、いいよね、それ。なんかずっとオフになっちゃうって言ってたけどさ、結局オフ見せられる人がさ増えるわけじゃん。それはめっちゃよくない？そうだよね。やっぱね、素がね、出せる人って大事だよね。あんまりいないじゃん。友達って言ってもまあそりゃ仲いいしあれだけど、全部見せてるわけじゃ多分ないし、そういうなんか自分のちょっとマイナスなところとかさ、だらけちゃうところとかさ、なんか言ったらめっちゃ今日美女やばみたいな時にさ、でもそれでも好きって言ってくれたりとか、そういうところもいいよねみたいな言ってくれる人がいるだけですごい安心しない？そうだよね、もうそれだけでなんか自分の自信にもなるし、いいよね、やっぱ。いや、それはやっぱいいなって思う、一緒に住むのかな。でも、やっぱ一緒に住むっていうのも結構大きなステップじゃん。そうだね。ね、なかなかね踏み込めない部分でもあったけど、でもなんかよく一緒に住んでみてこう価値観がどうのとかって話もあるけど、私はなんか一緒に住んで、なんかハン君と特別衝突することとかもなくて、だからすごい良かったし、もともとお互いなんか思ったことをすぐ言う性格だったから、なんかそういうのもあって大きなトラブルなく、今は一緒に生活ができてる。大事大事。そうだけど結構ね、人によってはね、一緒に住むと言うよね。洗濯物の畳み方とか、その清潔感のね、この基準が違うとかね、言うよね。あるよね。だからそこが不安で、最初のやっぱ一緒に住むっていうのも、最初はちょっと正直私も不安だった。そりゃそうだよね。だしさ、お金もかかるじゃん、その引っ越しをするとかってなったら、いろいろ揃えなきゃいけなかったりとか。それですごい50万とか60万とかかかって引っ越したのに、1ヶ月とかで、やっぱ違うんだって思っちゃったらさ、またかってなったり、どうしようってなっちゃうからね。しかもそこまでさ3年とか付き合ったりするとさ、なんかこれだけでじゃあもう別れるのとかっていうのもなんか嫌じゃん。嫌だね。それがきついよね。そうだね。
でもまいちゃんは一緒に住む予定とかはある？いや、今んとこ別に話してないかな。そっか。うん。二人ともだって福岡出身じゃないからさ。そうそうそう。ね、今後どこ行くかもわかんないもんね。そうなんだよね。うん別にここじゃなくてもいいかなって感じだし、まあ、まだ付き合ってそんな経ってない、半年も経ってないから、まあそうだよね。まだそんな話は出てないかな。多分、私の話になっちゃうからさ、彼はわかんないけど、まあお互い探るよね。そうだよね。その家に行った時とか、そういう普段の会話の中で、それこそ掃除をどれくらいするんだろうとかさ、家行ったら分かったりするし、でも、今んとこなんか別に、絶対一緒に住めないわとかは思わないかも。あ、本当に？あ、いいじゃん。向こうはどう思ってるか分かんないけど、別に思わない。でも、まあね、一緒にいてみないとわからない部分ってめちゃくちゃ多いから、正直わかんないけどね。まあでもちょっとこれからだね。探って。そうだね。まああとは話すしかないよね。実際そういうタイミングになったりとかしたら。そうだね。まあタイミングとしてあれかもね。次の引っ越しのタイミングでかもね。そうだね。それはそう。いやでもなんかさ、一緒に住む時ってさ、私はそのハン君が韓国にいる状態で、私は日本にいて、一緒に住む部屋を私が準備したのね。家具とかを。で、この間の一番最近の？あ、そう。そうだよね。めちゃくちゃ大変だったの。いつだったっけあれ？6月かな。ああ、そうだったね。そう。もう一人で組み立てしてさ、めっちゃ大変だったの。私はなんかどっちかというと一緒に IKEA とかニトリとか行って、なんかこれどうするとかしたかったのにできなかったからやりたかったなっていうのがめっちゃあって、だからまあ今もうハン君もビザもらえて日本で住んでるから、次もし引っ越すタイミングがあれば絶対一緒にそういうのがやりたい。いや、憧れだよね。IKEA とかニトリとかコストコとか一緒に行ってなんか全部揃えて、いやー憧れる。大きなカート持ってね。そうコロコロってやりたいよね、ああいうの。いいよね。あれでさ、逆になんか意見が合わなかった時に、いやでもこれはこうだからとかっていう会話すらも憧れるもん。そう、わかる。だってこっちの方がいいじゃんってやりたかった。ここに赤はちょっと入れたくないとかさ、いやでもこれは機能性がどうのこうのとか言ってさ、喋りたいもんね。なんか大事にしてるポイントも違うからね。そこで分かることってあるよね。インテリアとかさ、こう、雰囲気どういう風にしたいかとかさ、結構違うじゃん、人によって。そうだね。それは思う。ね、そういうのめっちゃやりたくて、だから次は絶対やるって決めてる。引っ越したばっかりなのに。もう今引っ越ししたいもん。逆に。もう今それをやるために。それをやるためにしたい。めっちゃわかる。ね。でも今度私、旅行に行くんだけど、一緒に。その時になんか IKEA に行きたいって言ってて。いいじゃん。別に一緒に住むわけじゃなくて、なんか揃えたい、買いたいものがあるからって言って行くんだけど、楽しみだもん。ねえ。そう。別に自分と何か相談して買うとかじゃないけど、IKEA を歩くっていうのが楽しみ。いや、それめっちゃいいよ。私もやりたい。でしょ？そうなんだよね。いいね。そっか。旅行どこ行くの？旅行は、北九州の方の門司港と、あと、唐戸市場。下関？めっちゃいいじゃん。そうなの。いいな、私もね、唐戸市場行きたいの。いいな。だってあれだよね。はらちゃんがその門司港を勧めてくれて、門司港いいなって思ってちょっと決めたところもあるもん。そうなんだ。めっちゃ良かったよ、門司港。なんかね、門司港ってめっちゃレトロな雰囲気。言ってたよね。そう。で、なんか、なんて言ったらいいんだろう。本当に、一世代どころか二世代前くらい。なんか明治みたいな感じで、なんかあの時代ってさ、ちょっとこう、ヨーロピアンな雰囲気を取り入れ始めたというか、近代的になってきたじゃん。その雰囲気がめっちゃ残ってたり、なんかその当時のこう海外の人が泊まる迎賓館とかも残ってて、そのまま。なんか迎賓館って言葉懐かしいな。ね、なんか歴史の授業でやるやつ。でもね、それが本当に残ってて、めっちゃ綺麗だし、なんか観光ってさ、やっぱそこでしか見れないものを見るから観光じゃん。そうだね、それはそう。だから門司港って本当にそれがめっちゃできる。なのに博多からめっちゃ近いよね。そうだね。ね。だいぶ近いかも。なんかね、すごい楽しかった。でも雨なの。二人ともさ、雨女、雨男でさ。うわ、マジか。私も雨女で、ハン君が雨男。皆さん、雨女、雨男知ってますか？ね、これ結構日本でよく言うよね。そうだね。なんか、自分が楽しみにしてたイベントが毎回雨になっちゃう人っているんですよ。いる。で、私たちね、どっちもそうなんですけど、
今日も実は私たちもともと外で撮影したかった。そうだそうだ。本当は公園でピクニックしながら撮影する予定だったのに、雨降っちゃったんだよね。こういう人たちのことを雨女、雨男っていう風に言います。ね、で逆に晴れを呼んでくれる人のことは晴れ女、晴れ男っていう風に言います。これもね、よく会話でめちゃくちゃ使う。でもこれ別になんか決まってるわけじゃなくて、自分たちが思ってるだけだよね。そう自称。私は雨女だと思うって思ったら、私は雨女ですって言って OK。そう。ね、そうなんだよね。私たちどっちも雨女、雨男。でも確かに雨降るよね。ねえ、毎回じゃない？怖いんだけど。本当に嫌だ。ねえ。でもそっか、旅行が雨か。雨だから、でも、この間、泊まるとこどうするって話をしてて、まだ決めてなくて。あ、そうなんだ。来週行くのにまだ決めてなくて、どうするって候補はあったんだけど、どうしようかって話になった時に、向こうが候補決めてくれてて、で、なんか、一つが、まあ普通のホテルなんだけど、部屋になんかプロジェクターみたいなのがあって、映画見れるみたいな。やば。でもそれがなんか行きたいってもともと言ってて、だけどもう一個候補に挙げてたのが、わかるかな、岩盤浴とかスパみたいな感じになってるエリアがあって、漫画とかが読み放題。うわ、めっちゃいいね。で、なんかアイスとかドリンクとかもそこにバーってあって、フリーで飲んだり食べたりスナックとかしていいよみたいなエリアが入ってるようなホテル。へー、めっちゃいい。もうなんか面白そうだよねみたいな。で、漫画とか好きだからアニメとか。そうで、そこもちょっと面白そうだよねって、どうするって話をされてさ、まあ雨だし、そんなに歩き回りたくないじゃん、雨の時って。まあ、門司港行ってみたいけど、多分そんなに歩き回ってる体力ない、傘さしながら。だからもう早めにチェックインしちゃって、ホテルの中を楽しむんでもいいよねみたいな。めっちゃいいね。そうあんまりそういう遊ぶ形のホテルに行ったことがなくて、あるじゃん結構。あるよね。そういうフリードリンクありますとか、なんか寝る場所、なんかヨギボーとか置いてあってさ、寝っ転ぶ場所ありますみたいな。行ったことなくて、だからそっちにしようかって言ってんの。いいね。そう。面白そうだよね。楽しそう、めっちゃ。私もそういうとこ泊まったことないから。そう、なんかね、普通の旅館とかはあるけど、そういう遊び心があるとこって、なんか SNS で結構見るんだよね。見る。そう、なんか旅系のさ、やってる人たちとかで見るけど、あんまり行ったことないなと思って。いいなぁ。楽しそう。来週行くんだ。またストーリーとかでぜひ更新してください。もうぜひ。Vlog とかも撮ろうかな。めっちゃいいじゃん。そっか。楽しんできてね。私もね、5月に、旅行に行くから。そうだ、言ってたね。どこに行くんだっけ？長崎県の雲仙。雲仙ね。雲仙ってさ、私あんま知らなかったんだよね。こっちに九州に来るまで。だけど、その会社で知って、行ったこともないけどね。いいとこなんでしょ？そう、めちゃくちゃ綺麗っていうのと、あとは、温泉街自体がちょっとこじんまりしてるのね。で、湯布院とかってもうめっちゃ人多いじゃん。そうだね。じゃなくて、本当に山の中の温泉地だから、そうなんだ。そう、もちろん人気なんだけど、あんなに人がたくさんいるとかじゃないし、比較的ちょっと車が必要なエリアだから、こう歩いて観光ができない分、なんかちょっとこう、スムーズに観光がしやすいような作りになってて、だから私たち今回その2年記念日の旅行で行くんだけど、ちょっと今回はゆっくりする、癒されるが目標だから、なんかじゃあそういうその湯布院も行きたかったんだけど、別府とか。じゃなくて、もう少しゆったり人が少ないような温泉地で過ごそっかになって、今回は雲仙に。いいじゃん。自然もめっちゃ綺麗だしね、雲仙って。確かになんかさ、まだその外国人の方とかにもそんなに知られてないイメージある。そう。そうなんよ。湯布院、別府、あとは最近だと阿蘇とか、熊本、黒川とかの方も結構ね、人がいるけど、雲仙とかってまだそんなに外国の方には情報がいってないようなエリアな気がする。完全に日本人だけがめっちゃ行くエリアになって。穴場ですよ。穴場ですよ、皆さん。今ですよ、雲仙。雲仙もめちゃくちゃ有名なホテルとかも入ってて、なんで、雲仙実際日本人にはめっちゃ人気なんだけど、外国の方にはほとんど見つかってないようなエリアなので、今めちゃくちゃおすすめです。そういうのもね、こう紹介していきたいよね。なんか私たちね、そのせっかく九州にいるから、なんかもう少しね、いろんなとこに足伸ばして、今後は発信していきたいなって思ってます。いや、本当に。
そう運転に行く。で一応今回は撮影目的で行くわけでもないし、その普通の旅行っていうよりかは今回は本当2年の記念日で行くから、2人の大事なね日だそうから。だから一応リールは投稿しようかなと思うんですけど、今回の旅行はね、動画はなしにはなるんですが、今後は旅行の様子とかも動画にできるように、どんどん外には出ていきたいなと思ってるので、楽しみに待っていてください。それこそね、一緒に彼氏でさ、行きたい、ダブルデート。ダブルデートしたい。ダブルデートってさ、何カタカナじゃん、ダブルデートって。これなんか英語とかでも言うのかな、みんなするのかな。どうなんだろう。ダブルデートって英語でも使えますか？これ和製英語なのかな。ね、コメントで教えてほしい。なんか韓国とかではあるみたい。あ、そうなんだ。そういう文化自体が。そう、ハン君が実際それ言ってて、だからハン君の友達のカップルと私ダブルデート日本でしたりとかしたことがあるんだけど、どうなんだろう。なんかヨーロッパとか英語圏とか他のアジアの国とか使うのかな、ダブルデート。聞いたことないかも。ねえ、ちょっと教えてほしい。ぜひぜひコメントで教えてください。ダブルデートしたいよね。私したことないんだよね。あ、そうなんだ。しよう。楽しいよ。でも今度ね、なんか一緒にご飯食べようみたいな。話しててね。やりたいね。そう、ハン君のご飯を食べたいんで。ぜひ。辛いものを食べに来て。楽しみにしてます。ねえ、めっちゃ美味しいし、彼がね、プサンにも興味があるんだよね。韓国旅行も行こうって言ってるから、まだ決まってないけどね。ねえ、そっか。私たちもね、なんか、韓国今度7月か8月かに行きたいねとか話してるんだけど、やっぱさ、その旅行の話するのって楽しくない？未来の。楽しい。ねえ、これ行きたいねとか言ってるのが。そう、本当にそれをなんか行くのももちろん楽しいけど、行く前に話してる時間がめっちゃ楽しい。そう。叶わないかもしれないけど、ここも行きたい、ここも行きたい、ここも行きたい、あれも食べたいみたいな、ね、なんか話をしてるこの想像の時も楽しいよね。めっちゃ楽しいよね。私たちもね、今どこ行こうかって迷ってるけど、なんか1週間くらいね、そうだね、なんかワーケーションって言ってバケーションとワークの掛け算なんですけど、そのワーケーションしにどっか行きたいって話をしてて、ね、行けたらいいね。行けたらいい。本当はね、韓国に行きたかったんだけど、まあどうだろうね。ね、まだ飛行機がねちょっと今不安定だったりするので、他のところになるかな。ね、でもなんかその時はね、またその様子とか、それこそホテルで私たちでなんかちょっと雑談するのも楽しそう。ね、全然観光地とかさいっぱい行ってね、みんなに紹介とかもできるしね。そうだね、そういうのもね、ぜひぜひ今後やっていきたい。ぜひ楽しみに待っていてくださいね。逆になんかさ、今決まってないから私たち行くところ、行ってほしいところとかあったら教えてほしいかも。確かに、なんかここの動画見たいです。私たち今1週間くらいの期間でなんか行けるところを探してるんですけど、なんかこのエリア行ってほしいとか、このエリアの情報が欲しいとかがあれば、ぜひちょっとコメントで教えてください。ね、どこ行くかまだ決まってないんです。全然一つの県だけじゃなくてさ、その周りだったら別に1週間あるからいっぱい行けるよね。いける全然。あ、いいね。ちょっとぜひ待ってます、リクエスト。今一応候補にあるのはね、大阪とか大阪、奈良、京都、その辺を回ろうかなって言ってるけど、でもね、もしかしたら私たちはそこがさいいかなって思って言ってるけどさ、もし見てる人たちはね、そうじゃないかもしれないから、もっとこういうエリアが見たいとか、珍しいエリアに行ってほしいとかあるかもしれないからね。そうだね、はるちゃんのファンの皆さんぜひ教えてください。そうだね、なんか私のそのチャンネルのコンセプト自体がみんなと友達みたいになりたい。なんかやっぱ日本人の友達が一人いると、なんていうの、これってどうなのって聞けるじゃん。確かに。でもその友達がいないとこう気になるものが気になるまま終わってたり、もったいないよね。そう、インターネットに載ってる情報しかやっぱりこう知ることができないので、なんかやっぱり私のチャンネルはなんか日本人の友達になれたらいいなというか、これってどうなのっていうのが気軽に聞けるチャンネルにしたいなって思ってるので、そうぜひぜひちょっとここ行ってよみたいな感じで別にね、行ってくださいとかじゃなくて行ってきてよみたいな感じで、ここ行ってきてって言ってくれたら嬉しいですかな。そうだね、それも決めなきゃね。ね、またちょっとね、6月くらいで行きたいと思ってたけど、別に時期はいつでも一旦動けそうだよね。動けそうだから、場所だけ決まればね、あとは飛行機だけだから。そう決まんないんだよね。今1ヶ月くらいやってるよね。どこ行くって。どうするってずっと言ってるから、ぜひぜひちょっとみんなに決めてほしい。ね、かな。でも彼氏とか大丈夫？1週間
あ、言ってないかも。あれ一応言っといて。寂しがっちゃうかな。ねえ、多分寂しいと思う。あ、でも、ね、お土産とかはね、楽しみかもね。まあそうだね。そうだね。1私も週間に1回会ってるからな。それが会えなくなるから。そう、寂しい1週間空くからね。確かに。寂しがっちゃうかもしれない。ねえちょっと許可取ってもらって。ちょっとまいちゃん借りるねって言ってもらって。まいちゃん1週間もらいますって。ハン君大丈夫なの？あ、ハン君はね、一応伝えてて、もう、なんか、あ、行っておいでとは言われたけど、なんかちょっと寂しそう。1週間長くないみたいな。ハン君かわいいよな。ねえ。なんか結構日本ってさ、可愛いっていう言葉を、その、男の子、その自分の彼氏に使うじゃん。使うね。可愛いよね、彼氏って。彼氏って可愛い。可愛いよね。その感覚あるのかな？ね、日本人だけなのかな？ね、なんか、やっぱりこう彼氏がさ、付き合う前はどっちかというとかっこいいが見えるじゃん。そうだね。なんか、あ、荷物持ってくれた、力持ちだ、かっこいいとか。だけど、付き合ってからって、あ、なんかボサボサな頭かわいいとか。わかる。なんか一生懸命なんかやってるだけでも可愛いし、好きなことを一生懸命その自分はこんなことが好きでこんなのが好きでって自分に説明してくれてるのが可愛い。わかるわかる。あ、すごい好きなんだなって。なんかその話題に自分は別にそんなに興味なくても、そのこと自体が可愛いから聞く感じになるよね。そうそう。あ、そんな好きなんだねみたいな。可愛いって思いながら、なんか最初はさ、ちゃんと話題を聞いてるんだけど、だんだんさ、可愛いなーって思って聞いて。本当にね、なんでこんな彼氏って可愛くなるんだろうね。何なんだろうね。不思議だよね。言っちゃうもん。可愛いねって。あ、私も言ってる。最近もうハン君も自分は可愛いんだって思い始めてきてて。可愛い。可愛いよね。そうね、確かに男の人に可愛いっていうのはどうなんだろうね。ねえ。日本人だけなのかな。ね、もしかしたら国によってはあんまり良くないとかもあるかもしれない。ね、知らないけど、どうなんですか？どうですか皆さんの国。私たちほんとね、海外にはめっちゃ興味あるのに知らないことが多いので、ぜひぜひちょっと可愛いって男の人に使うのは、日本ではその友達に使うのはちょっとそうだね、微妙なんだけど、彼氏に使うっていうのは OK なんですよね。でなんならちょっと褒め言葉じゃないけど、まあ、男の人はどう思ってるかわかんないけどね、人によってはさ、なんか可愛いって言ってほしくないみたいな人もいるじゃん。だからあれだけど、でも結構私たちからする彼氏に言う可愛いは特別だよみたいなイメージだよね。そうそうそう。愛情表現の一個。いや本当に好きと同じぐらいな感じだよね。そうそう。どうですか皆さんの国では可愛いっていう言葉を彼氏とかに使いますか？ぜひコメントで待ってます。教えてほしいこといっぱい言っちゃった。私たちが教えるじゃなくて教えてください。そんなね、こう会話が活発に行われるチャンネルにしていきたいので、ぜひぜひ待ってます。はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか？今日はまいちゃんと一緒にめちゃくちゃカメラ全然意識せずめっちゃのんびりゆるく自然な会話をさせてもらいました。これ結構ね、日本のリアルな女子トークになってくるかなと。早いのかなこの会話だと。スピードどうですか？どうですか？普段の言葉遣いともちょっと違ってね、カジュアルな感じだったと思います。なんかこれいいなって思ってくださったら、ぜひコメントとかで教えてください。これからもね、まいちゃん仲良しなのでいつもよく会ってるので、こういった動画も撮っていきたいなと思います。お願いします。はい。で実は私たち今カラオケで撮影をしていてでこれからちょっと一緒にカラオケで、遊んでいこうかなと思います。なので今日は動画ここまでとなりますはい、この後は私たちプライベートでガンガン遊んでいきます。はい、ということで今日も動画最後まで見ていただきありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。じゃあ今から私たち歌ってきます。楽しんできます。行ってきます。こんにちは、はるかです。まいです。今日はまいちゃんとのコラボ動画3本目になります。今日は実はコンビニに買い物に行ってきて、一緒にコンビニのご飯を食べながら雑談をしていきたいなと思います。はい、それではまず早速なんですけど、コンビニで買い物している動画もちょっと撮ってきたので、ぜひそちらから見てみてください。
かがでしたでしょうか？こんな感じでコンビニで私たち好きなものをそれぞれ買ってきました。で、早速まずちょっと紹介をしたいなと思います。まず私が買ったのがこれですね。皆さん見えますか？煮卵おにぎりってやつなんですけど、ちょっと渋めなやつですね。渋いっていうのが、なんかこう大人の人、年齢が高い人が好きなメニューのこととかを渋いとかって言うんですけど、そう、そうなの？渋くない？なんか子供が食べてるイメージ。じゃあ全然渋くなかった。そっか。渋めじゃなかったですね。こんな感じで、煮卵おにぎりを買ってきました。で、もう一個がツナマヨのおにぎりです。ツナマヨとかって皆さん聞いたことありますか？大好きです。私も大好きです。これおにぎりの定番だよね。うんうんうん。人気メニューの一つのツナマヨおにぎりです。うんうんで、もう一個がこのベーコンペッパーマカロニサラダっていう、まあ、サラダですね。面白い。そうそう、こんなやつがあったので買ってみました。うんで、あとは私コーヒーが好きなのでアイスコーヒーも買ってみました。まいちゃんも紹介お願いします。はい、私はこれです。1個目。からし高菜。高菜有名なんだっけか？あ、そうそう、そうだよね博多が有名多分。うん。なので、からし高菜と、いいね。あとこれ私、セブンイレブンでめちゃくちゃ好きなおにぎりなんですけど、舞茸ご飯。ね、私これ初めて見た。めっちゃ美味しいんですよ。普段あんまり気にしてみたことがなかったかも。ずっと前からあるメニューで、大好きですね。あ、そうなんだ。明太子だし巻き卵ですね。めっちゃいい。はい。いいね。じゃあ早速これ今からお昼ご飯一緒に食べながらちょっと雑談をしていきます。はい、それではぜひ楽しんで見ていってください。いただきます。いやー、めっちゃ美味しそう。めっちゃお腹空いたんだけど。めっちゃ美味しそう。ねー。だし巻き卵やばい。なんかさ、やっぱコンビニのご飯ってさ、美味しそう。二人とも匂いかい。ね、コンビニのご飯ってちょっとテンション上がるよね。いや、ちょっとわかる。いただきます。美味しい？めっちゃブラックペッパー強い。そうなんだ。美味しい。これ絶対美味しいんだよな。しかもめっちゃ入ってるし、なんか。ほんとだね。ちょっと、入ってた。びっくり。美味しい。どう？うまい？美味しい。美味しいです。うわぁ、でも最近まいちゃんのさ、インスタさ、見てたら、投稿がさ、結構その初級編から上級編までみんなに向けてるじゃん。でもさ、めちゃくちゃみんな見てるというかさ、視聴率がすごくてさ、びっくりしてる。そうだね。でもなんか、最初ほんと初級者向けのものばっかりあげててさ、なんか色の言い方とかね。最近ちょっとなんか表現とか難しめのやつもあげてるんだけど、どっちの方がさ、みんなが見たいのかさ分かってないんだよね。あ、確かにね。見てる人たちのレベル感とかにもよるよね。そうそう、みんながさ、見たいものあげたいじゃん。だけど、どっちなんだろうなと思って、今度聞いてみようかなと思って。あ、いいじゃん。わかる。なんかさ、こうやって日本語を発信してるとさ、コンテンツが、その自分が見たいものとか自分が見せたいものだけになっちゃダメじゃん。やっぱりそのみんなが何を見たいのかなとかっていうのを考えなきゃいけなくて、でもそれってさ、やっぱ自分が日本人だからっていうのもあるけどさ、結構難しいよね。そうなんだよね。ね。なんか、みんながあげてるものだからさ、需要があるのかなって思ってあげるけど、それがずれてる可能性も全然あるじゃん。どうなんだろうね。ぜひぜひちょっとコメントで聞きたいトークテーマとか教えてください。教えてください。なんか日本語だけじゃなくて、例えばなんだ、こういうシーンが見てみたいとか、日本のこういうのが知りたいとか、なんかね、ちょっとでもいい。別に日本語の先生してるけどさ、日本語だけを教えたいわけじゃなくて、日本を好きになってくれたら嬉しいなって思ってやってるからさ、なんか別に日本語学びたいわけじゃなくても、まあ日本語学ぶプラス、こういうことも知りたいですみたいな方がさ、こっちもやりがいあるし、嬉しいんだよね。わかる。まいちゃんさ、最近ガチャガチャのストーリー上げてるね。めっちゃね。そうガチャガチャって知ってるかな、みんな。ガチャガチャってカプセルで中におもちゃが入ってるやつでこうガチャガチャで出るんですけど、それのストーリー上げてて、めちゃくちゃね、リアクションが良かったよね。そう、めっちゃみんな、結構ね、みんな参加型のストーリーにすることが多いんだよね。なんか、
これ好きな人いますかとか、うんみんなこれ教えてくださいとかやってるんだけど、多分結構ダントツで反応が良くて、みんなの。だよね。そう、みんなこれ知りたいんだというか、好きなんだと思って、そう、びっくりした、ちょっと。みんななんかガチャガチャとか、うん他にも何か日本の興味ある文化とかね、あったら私たちせっかくね、今一緒に博多に住んでるから、一緒に撮影とか行けたらいいなって思ってそうるので、そうなんだよね。ぜひリクエストお待ちしてます。でも、私たちの好きなものとかも伝えていきたいよね。そうだね。なんかそのバランスとかってね、結構難しいよね。自分たちのことも知ってもらいたいしね。この、卵のやつ食べづらそうだね。めっちゃ崩れる形が。美味しいんだけどね。難しいよね。そう。美味しそう。めっちゃでも美味しいよ。このさ、おにぎりのさ、この剥き方とかさ、絶対難しいよね、海外の人。確かにね、番号はあるけど、うまくいかなくない？日本人でもたまにうまくいかないじゃん。あのさ、海苔がさ、破れるよね。あれめっちゃ嫌だよね。めっちゃ嫌だ、あれ。ね、なんかさ、海苔が破れちゃうってさ、結構おにぎり買ったらさ、ダメージでかくない？ね。そう、半分ぐらいなくなる時あるからね。ある。あれめっちゃショック。あるよね。なんかこれも開け方とかね、リールとかにしようかな。ね、面白そう。みんな知りたいのかな？うまく開けるやり方。海外とか行った時さ、コンビニ行く？あんま行かないかもな。私ね、絶対行くんだよね。気になって一回行ったりとかするけど、絶対行くんだ。なんで気になるの？なんかそのコンビニの、なんかホットスナックとか日本もあるけど、なんか台湾とかで行ったコンビニ、セブンイレブンだったかな、忘れちゃったけど、もうなんかその日本にはないホットスナックが置いてあって、なんかそういうのもあるし、その韓国とかってコンビニめっちゃ美味しいものが多いのね。そうなんだ。そう。だからなんか一日その旅行に行ったら一食は絶対コンビニで食べてる、韓国とかは。あえて？めっちゃ美味しいの。お弁当も美味しいし、カップ麺とかももちろん美味しいんだけど、他にもなんかね、チンして食べるソーセージとか、なんかつくねの棒みたいなやつとかもあって、めっちゃ美味しくて。美味しそう。美味しいよ。なんか日本のコンビニもさ、美味しいとかさ、すごいとかって言われるけど、確かに美味しいんだけど、これが私たちからしたら普通になってる。そうだね。だから海外とか行ったら私はコンビニ絶対行く派。そうなんだ。でもびっくりしたのはないの？なんかこんなのあるのみたいな。海外行った時にこんなのあるのっていうかは、コンビニってさ、基本的には綺麗な場所じゃん、日本って。なんだけどアメリカで行ったコンビニがもう入ったら段ボールとかが入り口にボボボボボって入って、なんか場所にもよるのかもしれないけど、私が行ったコンビニは比較的そういうところがめっちゃ多くて、なんかすごいみたいなそうそれでびっくりした、カルチャーショックじゃないけど、そうかなっていうのと、日本って仕事中に携帯って基本的に NG じゃん。だけど韓国のそのコンビニ行くと、お客さんがいない時間とかって店員さんが普通に携帯でこうなんかメッセージのやり取りとかしてるから、やっぱりなんかそういうのを見ると文化の違いを感じる、けどもうそこもさ、やっぱ海外に行ってたらさ、その文化も面白いじゃん。そうだね。慣れてくるしね。そうそう。まあいいんじゃないみたいな。そうだからなんか日本と違う、面白いみたいな。いやわかるかも。私もオーストラリア行った時に、スーパーのなんかレジがさ、そもそもベルトコンベヤーみたいなわかるわかるやつあるじゃん。であれでさ、こうピッピッてしてさ、投げられるんだよね。そうこっちね。バナナとか投げられてさ、って思って。投げちゃうんだみたいな。別にいいんだけど、びっくりはするよね。わかるわかる。そう、商品だけどなと思って、でしかもなんか同僚と喋りながらやったりとかしてるし、そうこれはね、面白いなと思った。なんかよく言うけど、そのスーパーとか行くとさ、日本ではもうお預かりしますで、ピピピってして何円です、お会計お願いしますって終わりじゃん。だけどアメリカとか見た時も、なんかそのピアスめちゃくちゃ可愛いねとか、何その T シャツどこで買ったのとか、なんかその短い時間でもめっちゃ話しかけてくれる。なんかそれよく聞くは聞くけど、本当にそうなんだね。そう本当にそうだった。もうなんか
友達みたいな感じで、へー。なんか元気ですかみたいな俳優から始まって、そこはなんかそのシャツめっちゃ可愛いね、どこで買ったのとかで、日本だよとか言って、日本私行ってみたいんだよね。へー。すごいこんなに会話をこうフレンドリーにしてくれるって結構日本では全然ない文化じゃん。だからあれはびっくりした。そうなんだ。まあ確かにね、日本にいたらないから私もフィリピン行った時びっくりしたな。だよね。もうなんかさ、うん、オーストラリアにいた時も、うん、やっぱ犬の散歩をしてる人とかってさ、犬っていう共通点があるからさ、喋ったりするじゃん。だから分かるの、それは。日本でもそれはそうじゃん。なんか、あ、こんにちはみたいな感じで、こう犬同士が先にじゃれ合うから、なんかその飼い主もなんかこう喋るみたいな。じゃなくて、私は別にオーストラリアで犬を飼ってるわけじゃなかったけど、犬の散歩をしてる人がこっちに触れ合ってきたりとか、なんか別にそうじゃなくても、普通に「はい」っていうのが普通だった、すれ違ったらね。それが最初全然受け付けなくて、私は怖いって思って、っていうか何喋ったらいいのって思って、だけどなんか最後の方は誰かとこうすれ違ったら「はい」っていう、とりあえず「はい」って言って、それで話題がなければ別にそれでもいいし、なんか喋りたかったら喋るみたいなのが普通になってたから、日本に帰ってきた時にすごい冷たく感じた。ああ、そうなるよね。確かに。そうだよねみたいな。あんまり見てるとちょっとやめた方がいいかなとか。そっか、そっちで慣れちゃったから。そう。やっぱ半年以上いたらちょっと慣れてきちゃって、それに。そうなんだよね。確かにそうなるんだね。そう、変な感じだった。帰ってきて逆に。すごい。でもそれもなんかまた面白い視点だよね。そうね、逆カルチャーショックじゃないけどさ、あった。今までだって日本のそれが当たり前で、オーストラリア行ってびっくりしたのに、そっちに慣れて、そうなんだよね。戻ってきたらまたびっくりみたいな。すごいな。それでこっちでまた、あ、そっかってなって、日本に慣れるのは早いじゃん。別に1週間ぐらいいれば慣れるわけじゃん。で、2週間ぐらい日本に一時帰国してからフィリピン行ったんだけど、フィリピンでもやっぱりみんなすごいフレンドリーだから、話しかけてきて、なんかね、面白い人がいて、いきなりね、日本人って分かって話しかけてくるわけ。日本語喋ってるからさ、分かるじゃん。でさ、なんかお兄さんが話しかけてきてさ、日本人みたいな、日本人ですかみたいな感じで言ってきてさ、喋れるんよね、ちょっと。で、あ、そうですよ、みたいな感じで言ったら、自分のさ、腕のここに入ってるタトゥーを見せてきて、それが、見て見てって言ってきて、ここに何書いてあったかって言ったら、鈴木純子って書いてあって。誰で、それで、仲のいい友達とか言って、あ、友達の名前で入れたの？すごい。めっちゃ面白くない？なんだろう。それをわざわざ見せてきて、しかもそれ以外言わないのね。見て、見て、タトゥー、これ、これって言って、これは誰とか言って、私たちでね、誰ですかって言ったら、仲いい友達って言ってきて、あ、そうなんだって言って、次の質問しようと思ったら、バイバイって言われて。何だったの？話したかったんだよね。そう、日本人にこれを言いたかったんだと思うんだけど、道端で普通に。すごい、めっちゃフレンドリーだよね。あ、そんなんで喋っていいんだと思って。ね。なんか日本ってやっぱこう他の人と話す時のハードルがちょっと高いじゃん。そうだね。何を話そうとか、なんで話しかけるのかとか。そうだね。でそこがないと相手からしてもちょっと怪しい、なんで話しかけてきたんだろうってなっちゃう部分があるけど、向こうじゃもう挨拶みたいな感じで、はいって。いや本当にそう。鈴木純子のタトゥーで話しかけられると思わなかったもんね。そうだよね、まさかだよね。いや本当にめっちゃ面白かった。すごいな。ショックすぎて。でもまさかね、友達の名前をタトゥーにするなんて。誰って。しかもなんか写真を見せてくれるとかでもないの。なんかこの人だよとかいうわけでもなく、どこで出会ったんだとかでもなく、鈴木純子、仲いい友達、バイバイってやばいよね。かわいいと思って。いや、いいな。そう、いいよね。そういう雰囲気もね、なんか、日本にいたらさ、そういう雰囲気ないけど、それが当たり前じゃん。でもさ、やっぱりそういう話を聞いたり、実際に行くとさ、それがちょっと恋しくなったりするよね。そうなんだよね。やっぱ、ツアーとかでさ、どっか旅行に行ったりとかして、現地のフィリピンの人がいろいろ説明してくれて、でも違うツアーで来た人たちともなんか同じルートになったりしてさ、そっちは今からどこ行くのみたいな話とかされてさ、私たちここ行ってきたよみたいな、どこどこのやつ美味しかったとかさ、めっちゃ言ってくれてさ、みたいな、なんかそんなことも話しかけてくれるし、でも日本人もさ話したくないわけじゃないじゃん、実際。なんか多分海外の人からしたら日本人シャイだし、なんかいつも忙しそうにしてるし、
なんかこう話しかけてほしくないんかなって多分思われてる気がする、けど、そういうわけじゃないじゃん。そういうわけじゃない。みんなじゃないかもしれないけど、話しかけてくれたらそれは嬉しい、けど自分から話しかける勇気はない、一歩が出ないよね。そうだからさ、別にそういうわけじゃないよね、なんかやっぱ嬉しいよね、そうやって。嬉しい。だからやっぱ自分がね、本当は話したいんだったら話しかけるべきなだけど、それができないうちはやっぱ話しかけられると、はっってなって、でも嬉しすぎて最初言葉が出なかった。特にそれがさ、英語だったりするとさ、そもそも英語自体があんま喋り慣れてなかったりすると、あ、どうしようみたいな、せっかく喋りかけてくれたのに、申し訳ないみたいな、もうそうなるだけで、別に気持ちとしてはめちゃくちゃ嬉しいんだよね。そう話したいんだけど、もうテンションが上がりすぎて、テンパるっていうんだけど、そうね、テンパるね。テンパるっていうのがちょっとこうテンションが上がってて、どうしようみたいな、こうパニックになっちゃうみたいな状態をこうテンパるっていうんですけど、嬉しいんだけどテンパっちゃって、ありがとうで終わっちゃうみたいな。あれ、あの後さ、めっちゃ落ち込むんだよね。そうね。なんかもっと喋ればよかったなとか、あれも言えたかもしれないとかせっかく話せたのにみたいな。わかる。なかなか難しいよね、それが。テンパっちゃうよね。せっかくさ、福岡とかさ、めっちゃ外国の方いるじゃん。だからもっと本当は喋りたいなとか、なんかさ、この間、そう私レストランで働いてたじゃん。で、そのお昼ご飯ランチのレストランだったから、お客さんにこの後どこ行くのみたいな話をするんだけど、そうしたらこの間ね、その韓国の方かな、女の子たちがコメダって言ってて、コメダかと思って、コメダ多分知らないと思うけど、愛知県の名古屋発祥の、まあコーヒー屋さん、喫茶店みたいな感じかな。だけどさ、なんだろう、日本人からしたらコメダコーヒーってチェーン店じゃん。そうだね。別にって言ったらあれだけどさ、観光できたのに、せっかく福岡に来て、コメダなら名古屋で行ってほしい。愛知県で行くなら発祥だからまあわかるんだけど、そうじゃない、そのわざわざ福岡で行く意味はあんまりないよなって思って、でも多分知らないから、ここ近くにあるよねみたいな、コメダあるよねって言われて、あーってなって教えたんよ。そこチェーン店だから、別に行きたかったら美味しいし広いし席もいいけど、なんかユニークなとこじゃないよみたいな、言ったらありがとうみたいな、知らなかったから、でこっち行くわ、おすすめあるって言われておすすめのとこ教えて、こっち行くわって言ってくれて、そうよかったと思って、そういうこと多分いっぱいあるんだろうなって思ったの。確かにね。そう絶対知らないんだけどね。そうなんだよね。私たちもだけどさ、海外とか行ったらさ、これはどこのものっていうかはその国のもので捉えちゃうじゃん。だから分かんないけど、そうね。でもそこに住んでる身としてはさ、やっぱここに来たから行ける場所に行ってほしいじゃん。あるよね。なんか食べ物を調べることはするじゃん。ここの土地で食べ物が有名なもの、例えば、福岡だったら明太子が有名とか、いちごとか、なんかそういうのはあるけど、多分お店まではあんまりわからないというか、そういうのってやっぱ地元民に聞くのが一番いいよね。現地に行ってから地元民に聞くのがいいんだろうなって思う。もっとだから聞いてほしいんだけど、そうなかなかね、多分外国の方も日本人はあんま話しかけてほしくないかなみたいな感じなのかわかんないけど、あんま話しかけられるイメージがないから、ぜひたくさん話しかけてください。いや本当に、だからこういう場でもね言ってほしいよね。そう本当になんかここに行ってほしいとか、ここのこともっと教えてほしいとかね、そういうのあったら全然。まいちゃんもそれこそ神奈川出身で、その後今福岡にも住んでるし、やっぱりその関東にも詳しかったりする。そうね。東京の方とかも、すごい知ってるわけじゃないけど、知ってるし、関東の方の観光地とかも行けたりとかしたから知ってるし、お互い旅行先とかもね、いろんなとこ行ってればさ、あそこはこうだったよとか教えられるし。そうで、私も関西に住んでた、大阪に住んでたことがあるので、それこそ関西全域で、しかも前の仕事が私たち一緒だったんだけど、全国に出張に行くような仕事だった。特に観光地に出張に行く仕事をしてたので、なんかお互いね、その、まいちゃんだったら九州の観光地に詳しかったり、私だったらその関西と中国地方、その私の地元島根とか、広島とかがあるエリアとか、あと九州とかに結構詳しかったりするので、ぜひぜひリクエストとか、あとはここについて旅行に行くから教えてほしいとかがあったらね、そういうのを発信したい。意外と気になってるのはさ、バスの乗り方わからないとかさ、ありませんか？ありませんか？なんか
意外うんと行くとこは決めたけど、こっからここってどうやって行けばいいんだろうとか、なんか、なんだ、何を使ってどうやって何を買ってとかあるじゃん、多分。あるあるある。意外とわかんないよねって思う。だし、バスの乗り方って結構日本人いやも難しい。ね、迷うよね。だったりとか、移動も、例えばちょっとこう、福岡から広島行くんだったら、多分新幹線もあるし、電車もあるし、あとは高速バスもあるじゃん。みたいな感じで、いろんな行き方があって、どれがいいとか、あとはなんかこう、福岡から東京までの間でこう何箇所か寄りながら旅行したいとかってなった時にどこがおすすめとか、そうね。多分いろんなこと気になるかなって。一番効率のいいね、時間がかからない生き方はどれとかね。そう。そういうのって私たちは日本で住んでるからよく知ってたりとか、前の仕事の知識があったりとかですごく答えれる部分があるかなって思います。実際レッスンでもあったんだよね。今度日本の旅行に行くんだけど、こっからここってこれで行った方がいいかな、どれで行ったら一番いいかなとかっていう相談をしてて、そう別にその人は日本語割と喋れる感じの人だったから、日本語でその話をしてたんですけど、日本語の練習にもなるし、そういうなんか実際リアルに旅程を決める、旅行の日程決めたりとか、どういう風に行くっていうのを決めたりとか、あとはどこに行くって言われたから、そこで私もそこの旅行先行ったことあったから、私が行った時はここが有名だったからここに行ったし、でもここは行きたかったけど行けなかったからもしよかったら行ってみてくださいみたいな話をしたら、本当に行ってくれて、マジか。そうで、この間のレッスンの時に行ったんですよって写真見せてくれて、嬉しい。そうめっちゃ嬉しい。すごいなんかやっぱり自分の思い出とか楽しかったこととか話してる時一番生き生きしてるから、それで日本語がちょっと出なくてもなんかすごい頑張ってこれを話したいからって言って頑張って話そうとしてたのも良かったし、そうやって情報交換、日本語だけじゃなくて情報交換をこうできるのもめっちゃいいし、私はそれこそ行けなかったから、で行ってくれたわけじゃん。で次は私は行きたいってなったら行けるじゃん、そこに教えてもらったからね。本当は私が教えるべきなのかもしれないけど、そう向こうから教えてもらって、めっちゃ素敵。それはそれでいいなって思うし、その人も自分の国に来るときはなんか言ってくださいみたいな、いろいろ教えてあげますよみたいな感じで言ってくれたりとか、めっちゃいい関係だね。めっちゃいいなと思って、だから先生と生徒とかじゃなくて、普通に人と人としてこう友達じゃないけど、せっかく関わってるからみたいなのがやっぱいいなって思うよね。確かにね。レッスン、レッスンもするけどね。そのレッスンを通してね。その中で50分っていう時間をどういう風に使うかはね、自由だから。なんか日本語を勉強できたはもちろんなんだけど、そこにプラスアルファでね、なんか日本のことを知ることができたってなるとめちゃくちゃいいよね。それめっちゃいい思い出だね。すごい。だからね、それはレッスンじゃないけど、でもはるちゃんなんていろんなこと知ってるから、私今そのオンラインの日本語コーチになれるように今準備の期間なんですけど、なんか今後そういったこともしていきたいなと思ってるので、ぜひぜひ楽しみに待っていてください。もちろんリクエストとかあればたくさんコメントで待ってます。で、私とまいちゃんこうやっていつでも会えるので、本当になんかこう私だけで答えるのが難しいなとか、なんか私だけじゃなくてまいちゃんと一緒にやった方が皆さんにいい情報をお届けできるなってことがあれば、いつでも本当取れるので、ぜひぜひお願いします。ですね。めっちゃ食べた。美味しい？そう。美味しい。一口もらっていい？これ食べていいよ。いただきます。あ、こんなに明太子濃いんだ。美味しい。なんかさ、舐めてたじゃないけどさ、コンビニだから別にまあって思ってたらさ、すごいハードルは上げてなかったけど、めっちゃ美味しいよね。美味しい。これも美味しい。博多って明太子が有名じゃん。やっぱいいね。こういうコンビニもさ、その地域限定のもの出てるじゃん。美味しいこれ。でさっきさ、セブンじゃなくファミマかな、どっかでさっき高菜が有名だったじゃん。高菜と明太子のおにぎりだったからね。マジで？高菜と明太子どっちも入ってるおにぎりがあった。あ、そんなんあったんだ。わ、見とけばよかった。気になるよね。絶対美味しいもん。はい、こんな感じで私たち普段もこんな感じでずっとのんびりおしゃべりをしてます。いかがでしたでしょうか？なんか結構カジュアルだったりとか、でも雑談といえどやっぱり皆さんにも聞いてほしい話題がたくさんあったので、
なんか皆さんと一緒にこう3人というか、うんうんうんみんなで会話してるみたいですごい私は楽しかったです。はいですね。今回のまいちゃんとのコラボはこれで最後になります。ただ本当に私たちすごく近くに住んでいるので、これからも一緒に頻繁にコラボをしていけたらいいなと思っています。いかがでしたでしょうか。で、まいちゃんのインスタのリンクも概要欄に貼ってます。日本語を初級から学びたい人もう中級上級の方も他にも日本のこうリアルな風景とか見たい人もみんなが楽しめるアカウントになっているので、ぜひぜひそっちもチェックしてみてください。お願いします。はい、ということで今日は以上になります。今日も最後まで見てくださってありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。またね。またねこんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんお元気ですか？このポッドキャストでは教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。もし話すスピードが少し速いと感じる方は再生速度からスピードを落として聞いてみてください。他にもたくさん字幕を用意しているので、そこから選んでぜひ一緒に最後まで楽しんでいってください。はい、ということで今日のテーマは日本人がよく使う口癖パート2です。皆さんパート1はご覧になりましたか？結構私のチャンネルの中でも一番反響が大きかったエピソードの一つかなと思います。ぜひまだパート1見てない方はそちらから見てみてください。はい。で、今日なんですけれど、日本人のよく使う口癖パート2ということで、教科書には載ってないけど、日本人の会話とか聞いているとよく聞く言葉ってありませんか？これを口癖っていう風に言います。日本人って無意識に使ってしまっている口癖って実はたくさんあるんです。今日はパート1で紹介した口癖に加えてまだまだたくさんあるなと思ったのでパート2で皆さんにたくさん口癖についてお話をしていきたいなと思います。それでは早速なんですけど、まず一つ目。これはやっぱりです。やっぱりって皆さん聞いたことありますか？これ実は私もよく使っちゃいます。多分私のポッドキャストとか聞いてると、やっぱりっていう言葉たくさん出てくるかなと思います。このやっぱりっていうのは、思っていた通りだったとか、結局そうなったみたいな時に使います。で、これ日本人は確信がなくて、でもふわっとこう使うことが多いんですね。で、例えばなんですけど、やっぱりこのお店美味しいねとか、これはやっぱり来てよかったみたいな気持ちも込めて、やっぱりこのお店って美味しいねとかっていう風に言います。他にも、やっぱりやめておく。これは一回考えたけど、結局はやらないっていう元の気持ちに戻った時が、やっぱりやめておくよみたいな風にやっぱりっていう言葉を使います。他にも、やっぱりそうか、そうだと思ったみたいな風に使います。これはもともと自分が予想していたことが合ってた時とかに、やっぱりそうだよねみたいな風に使います。で、これ例えばなんですけど、例えば A さんがいますね。昨日のテスト難しかったよねって言います。そしたら B さんが、やっぱりそうだよね、私だけじゃなかったんだ、みたいな風に、そうだよね、私もそう思ってた、みたいな意味で、やっぱりっていう風に使います。他にも、例えば A さんが、この映画見るっていう風に聞いたときに、見ようかな、どうしようかな、やっぱりいいや、みたいな風に、最初見るかちょっとだけ迷ったんですけど、やっぱり見なくてもいいかなっていう元の気持ちに戻ったとき、やっぱりいいやっていう風に使います。はい。で、このやっぱりとやはり似てるものがあるんですけど、ほぼ同じ意味なんですけど、やはりっていうのは、こういうカジュアルな会話では使わなくて、フォーマルな場面、ビジネスとか、そういった時に使う言葉になります。なので、友達との会話とかでは、やっぱりっていう言葉を使います。やはりっていうとちょっと違和感がある、不自然な日本語になってしまうので、もしこれ皆さん、例えば日本語のオンラインコーチの先生と話す時とかは、ぜひぜひこのやっぱりっていうのを使ってみてください。はい。で、二つ目がな感じです。〇〇な感じみたいな風に使います。このな感じっていうのは、なんとなくこんな雰囲気とか、〇〇みたいなっていうニュアンスで使います。で、日本人がこれを使う理由っていうのは一つあって、断言を避けたいからです。断言って皆さんわかりますか？
断言っていうのは、これはこうだって言い切ることを言います。で、日本人はこの断言を避ける傾向があります。なので、〇〇な感じっていう風に言うことで、柔らかく押し付けがましい、相手に押し付けるような雰囲気がないように使うっていうのが印象かなと思います。はい。使い方なんですけど、例えば最近ね、なんか疲れてる感じなんだよねとか、これっていうのは疲れてるかもみたいな曖昧な感覚を相手に伝えるときに、なんか疲れた感じがするとか、疲れてる感じなんだよねみたいな風に使います。で、二つ目が、この曲なんかおしゃれな感じがするみたいな風に使うんですけど、これはおしゃれっぽい。なんかおしゃれな雰囲気がする。その歌詞とかがおしゃれなのかどうかはわからないんですけど、おしゃれな雰囲気を感じた時とかに、これなんかおしゃれな感じするとかっていう風に言います。他にも、明日暇なの？何する？どんな感じの気分？みたいな風に使うんですが、これは、どんな気分っていう風に相手に聞くときに、どんな感じ？相手にはっきりとした答えを求めなくても、なんか美味しいもの食べたい感じとかっていう風に相手の曖昧でもいいから、何でもいいから教えてみたいなニュアンスを込めて、どんな感じの気分っていう風に聞きます。はい。例えば、週末どうだったって A さんが聞いたとします。なんかゆっくりした感じだったんだよね。特に何もしてないんだけど、すごいのんびりできた感じだったっていう風に言うと、なんか特別こんなことをしたとかっていうわけではないんだけど、のんびりしてて、すごく体を休めれた、癒された休日だったっていうのを伝えることができます。他にも、あの人ってどんな人？なんか気になりますよね。あの人ってどんな人って聞いた時に、なんか優しい感じの人だよとか、すごい真面目な感じの人だよ、みたいな風に使います。これも、なんか、はっきり優しい人だよ、真面目な人だよっていう風に言ってもいいんですけど、このちょっと断言を避ける日本人らしさみたいなのが出て、優しい感じの人とか、真面目な感じの人みたいな風に使います。はい。で、この〇〇な感じっていう言葉を使うと、この会話が少し柔らかい雰囲気になったり、あとはナチュラルに聞こえるようになります。でも、使いすぎちゃうと、この人ちゃんと話してるかなみたいな風に、ちょっと〇〇な感じっていう風に全部がふわっとしちゃうので、会話がなんか、あれこの人ちゃんと考えて喋ってるかなみたいな風に思われることもあります。なので、使いすぎには注意なんですが、ところどころで使えていくと、すごく自然な日本語に近づいていくかなと思います。はい。で、3つ目が、結構っていう言葉です。これ私、実際、動画の編集とかしてると、私めちゃくちゃ言ってるんですよ。この結構っていう言葉。これは、日本語学習者の皆さんにとっては、ちょっと難しい言葉かもしれません。で、なぜかというと、この結構って真逆の意味で使われることがあるんですね。一つ目がかなりっていう意味を表す時があります。このかなり多いとか、そういった意味で使うこともできるんですが、二つ目の意味としては、いいですとか、いりませんみたいな風に、断る時に使うこともできるんですよ。なので、この一番の方、かなりとか、その会話の中でポンと出る結構に関しては、意味がすごくふわっとしてる。会話の中でちょっとその会話をスムーズに保つための間に挟むクッション言葉みたいな感じで日本人はこの結構を使います。例えばなんですけど、この映画結構面白かったよねって言うと、この映画ってすごいかなり面白かったよねみたいな意味になります。とか、外結構寒いよとかって言うと、思ったより寒い。なんか、室内って暖かかったから、外寒いんだろうなっていうのは分かってたんだけど、思ったより寒かった時は、外結構寒いよ、みたいな風に使います。とか、さっきの2番、断りの意味ですね。の時は、例えば、コーヒーもう一杯いかがですかとかって聞かれた時に、あ、結構ですとかって言うと、あ、大丈夫です。いらないです。みたいな意味になります。日本人っていりませんとかっていうのをあんまり強く言うタイプではないんですね。相手の気持ちも考えて言葉を選ぶことが多いので、あ、結構です。みたいな風にちょっと柔らかく遠回しにお断りの言葉を使います。はい。で、ただこの日本人の口癖的な結構に関しては、この2番のいいえ、いりませんみたいな意味ではなくて、どちらかというと1番のこのかなりとか
みたいな意味で、外結構寒いよとか、結構面白かったよみたいな風に使います。はい。例えばなんですが、あのレストランどうだったって誰かが聞いたとします。結構良かったよ。また行きたいなっていう風に言います。この結構っていうのは、めっちゃ良かった。かなり美味しかったっていう意味です。他にも、なんかこう、皆さんに何かお話しするときに、私がところどころで、結構こんなことがあったんですけど、とかって言うんですね。それには、かなりとかって意味はあんまり含まれてないです。本当に、結構って言ってるだけだったりします。ちょっともし気になる方、私の他のポッドキャストとか聞いてみると、結構ってめっちゃ言ってます。ぜひぜひちょっと見てみてください。次、4つ目なんですが、4つ目は、いやです。このいやを聞いて、もしノーっていう意味を思い浮かべた方、半分正解です。で、ただ日本人が日常会話でこのいやを使うときっていうのは、必ずしもこの拒否とか否定とかっていう意味ではないことが多いんです。で、むしろこのいやっていうのは、話の切り出し、話を始める時のこう、照れ隠しとかなんかそういった表現とかで使われることが多いです。で、例えばなんですが、美味しいものを食べたとします。いや、これ本当に美味しいね、みたいな感じで、このいやっていうのは、本当に美味しいということを伝えるための前置きの言葉で、否定ではないです。嫌だではなくて、いや、これめっちゃ美味しいわ、みたいな風に使います。とか、あとは、いやー、参ったな。って言うんですけど、この嫌っていうのも嫌ですっていう意味ではないですよね。なんか困った時のため息。はあ、困った、みたいな感じで、いやー、どうしよう、参ったな、みたいな風に使います。とか、あとは、いや、でも、みたいな風に使うんですが、このいやは、なんかこう、でも、こうじゃないって相手にちょっと反論したい時とかに、いきなり、でもこれはこうじゃないですかって言うと、相手もびっくりしちゃいますよね。なので、そういった時に、柔らかく、まずは入るために、いや、でもこうなんじゃないですかみたいな風に使うために、いやっていう言葉をここで言っています。例えばなんですけど、すごいね、100点取ったの天才じゃんって誰かが言ったとしますよね。そしたら、いや、そんなことないよ、みたいな感じで、いやいやっていう風に使います。これはなんか照れてる感じ、褒められて天才じゃんって言われて嬉しいんですけど、でも日本人って結構褒められるとありがとうって受け取るよりかはそんなことないよっていう風に、ちょっと否定をするんですね。で、こういった時に、いやいや、そんなことないよ。いや、そんなそんな、みたいな風に使います。とか、あとは、例えば友達が、いや、ちょっと聞いて、昨日財布忘れちゃったんだよねって言ったとして、そしたら、いや、それはきついね、やばいね、どうすんのみたいな風に、これは、それは大変だっていう共感をするときに、いや、それはやばいね、みたいな風に、このいやを使います。これって少しなんかこう、ニュアンスで捉えるしかないような部分だったりとか、あとはいっぱい使ってどんどん慣れていかなきゃいけない言葉かなと思うんですが、友達同士の会話でこのいや、やばいねそれとか、このいやが入るだけでも、なんかワンステップちょっとこう会話のクオリティが上がっていくのかなと思います。なので、もし日本人のお友達がいる方とか、あとは日本語のオンラインコーチ受けてる方とかがいたら、ぜひぜひちょっとこのいや使ってみてください。で、もし間違った使い方をしてしまっても、そんなに違和感が出るようなものではないです。日本人もなんかこう、言葉と言葉の間に、いやー、なんかさ、みたいな風に、ちょっとこう考えるときに使ったりもするんですね。なので全然自信を持って使ってみて大丈夫かなと思います。はい。ぜひぜひ皆さん使ってみてください。そしたら次、5つ目。これ最後なんですけど、最後の5つ目は、一応です。一応って皆さん聞いたことありますか？これは、大きく分けると意味が3つあります。1つ目が、念のためとか、とりあえずみたいな意味で、一応って使います。2つ目が、一通りとか、ちゃんとやりましたみたいな時に、一応っていうのを使います。で、3つ目が、控えめに何かを伝える時に、一応っていうのを使います。ちょっと例を出して皆さんに説明をしたいんですが、例えば、今日雨降りそうだね。一応傘持っていこう。これはさっきの1番、念のため持っていこうっていう意味ですね。一応傘持っていこうっていう感じです。で、次なんですが、
誰かが、ね、この仕事終わってるって聞かれた時に、一応終わりました。これっていうのは完璧じゃないかもしれないけど、とりあえず一通り全部やりましたっていう意味で、一応終わりましたっていう風に使います。これは2番の意味ですね。次が、はるかさんって外国語何か話せるんですかって聞かれた時に、一応英語と韓国語を話しますっていう風に使います。これは3番の意味ですね。控えめに伝えることになります。で、例えば私が一応英語と韓国語を話しますって言ったんですけど、これは完璧じゃないんだけど、一応喋れますみたいな意味です。今私、さらっと一応って使っちゃったんですけど、完璧じゃないんだけど、喋れないよりは喋れるよりなので、一応英語と韓国語を話しますっていう風に使います。で、この一応が入ると少し自信がなさそう、控えめな印象になります。で、日本人って謙遜って言って、自分はこんくらいできてるって思ってても、それをもう少しちっちゃく言ったりとか、私はこんくらいできてるって自信がある人よりも、どっちかっていうと自信がない人の方が多かったりするような文化があるので、日本ではその謙遜の文化も深く関係して、100%の自信があったとしても一応ってつけるし、押し付けがましくない印象にするために、この一応っていう言葉を日本人はよく使います。はい、ということで今日は口癖を5つ紹介してみました。いかがでしたでしょうか？ちょっと復習をしてみましょう。まず1つ目がやっぱりです。これは思った通りみたいな気持ちを表すときに使います。2つ目がな感じです。なんとなくみたいな雰囲気とか、こんな感じっていう風にほんとそれをざっくり表したいときに使います。次、3つ目が結構です。これはかなりっていう意味で使うことが多いです。で、ただ他にも、いりませんっていうのをちょっと優しく相手に伝えるときも結構ですっていう風に使います。4つ目が嫌です。これは必ずしも否定の意味ではないです。前置きとか、あとは照れ隠しの時にも使います。で、最後5つ目が一応です。これは念のためとかとりあえずとか、あとは控えめな表現になります。どうでしたか？日本語って同じ言葉でも使い方とか文脈とかによって全然意味が変わることがありますよね。ぜひ日本人の友達や先生との会話の中だったり、あとは映画とかドラマとかアニメとか、そういった中でも意識して聞いてみてください。きっと、これやっぱりって言ってるとか、これが一応の使い方なんだみたいな風に気づく瞬間がたくさんあるかなと思います。ぜひぜひ聞いてみてください。はい、ということで今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。もしこのポッドキャストが役に立ったと思ったら、チャンネル登録やコメント、高評価などよろしくお願いします。はい、それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。またね。